皆様おはようございます。天才横山でございます。おはようございます、川村彩奈です。今日あれなんですよね、スタジオに見慣れない顔が一人いて、うん、で御前様様作ってるね、あの会社があって、はい、でそこの会社の新入社員が、はい、ちょっと御前様様を見学させてくださいねって言って、はい、なんとその男の子のお父さんが御前様様のリスナーらしいんですよ。はい、今お父さん立派に息子は全裸で正座してますよ。朝9時どんな番組だってなりますよね。いやでもそうやって聞くだけで、うんうん、なんか私たちも親近感をね、はいはい、持たせていただけますし、うん、すごく嬉しくて朝からテンション上がりましたね。そうなんだよね、はい、おいおいいいよパンツぐらい履けよ。なんだよそれ。何してんだよ。頑張れない。タバコを吸うなそこで。何してんだ。そんな人見たことないです。ちゃんと服も着てます、マスクもしてますし、なんかイケメンそうなんですよね。そうなんだよね。そう顔立ちちょっとマスクちょっと、うんうん、あ普通普通普通じゃない。すごいなんかはっきりした顔立ちです、うん、そうだ ね, ねなんか、うん、ヨナミネですって感じの名前だよね。いやお父さん広島にいらっしゃるんですって。いや楽しみですね、希望がいっぱいで。いやそうだ、ね、朝からエネルギーをいっぱいもらいました。うんうん、なんかああやってフレッシュな人がポッと職場に入ると、はい、途端に張り切る人がいるじゃん。いますよね。いつもそんなでもないのに途端に張り切る人がいるじゃない。そうするとその人を見てることで楽しくなるよね。あの人また張り切ってんなーって。そうなんだよ、ね、普段あんなこと言わないのになーっていう、ね、そう普段なんか地味なのに突然とあどうもみたいな、こっちとマウントを取ろうみたいな感じで入ってきてさ、いますいます。あ、毎年この時期の風物詩だもんねみたいな感じなんだよね。春だなと思いますよね。いやでも新入社員もさ、はい、その新しく入った1年生たちも、その先輩たちがどのようにウェルカムしてくれるかとかさ、はいはい、ああいったのでやっぱ職場っていう場所のキラキラ度が変わるじゃない。はい、で俺は転校したことがないのね。だからほら転校生が入ってきた時の独特の空気みたいなのがあるじゃん。あります。こう生徒たちはみんな品定めをするかのように見るし、はい、で入ってきた転校生も別にお前らと仲良く並んでもええとは思っとるけどのぐらいの感じで入ってくるけど、お互いにいいやつだったらいいなってこう思ってるこう間合いみたいなのがあって、で1時間目が終わった後にさ、で1時間目と2時間目の間の休憩の時に誰がそこに行くかみたいな、のでその子のある程度の流れがこう決まっていくじゃない。決まるクラスの中でのどのポジションにつくかっていうのが分かりますもんね。特に女の子が入ってくるとちょっとだけ不良みたいなグループにわーって囲まれるのか、ちょっとだけ文芸部みたいなのに囲まれるのかみたいな、どっちが行くどっちがみたいな。そうね、転校生もそうですし、新学期始まった時もそうだったりしますからね。はい、悩みは尽きないですね。うん、でも小学校の話で言うと、はい、ラジオネームゆうはるママさんが、あいよ、家庭訪問の話ですと。ほう、おととし長男の担任だった先生が今回次男小学校2年生の担任になり、うん、昨日家庭訪問がありました。はい、次男は何回も窓の外を覗いては、先生はまだかまだかとそわそわ、そして楽しみな様子で、うん、先生が来るまでに宿題を済ますとやる気になっていました。はい、10分ほどの訪問なので私も前もって話すことをまとめていたのですが、うん、なぜか緊張してしまいうまく話せませんでした。はい、これからどんな1年になるか楽しみです。そうだね、家庭訪問、まあでもあれだよね、生徒よりも親の方が先生が家に来るわけじゃないですか。はい、でまあ先生、まあ、異性が来る可能性もあるんですし、ね、あと年が近いっていう方が来る可能性もあるじゃないですか。あります。だからまあ人間同士だから、ひょっとするとよ、生徒よりも親の方にビビビッと来る可能性は大だよね。そうですか。あ、大わけあります。でもさ俺本当思うけどさ、はい、そのお父さんとかお母さんになるっていう年があるじゃん、まあ、20代とか、はいはい、30代とかって、うん、だからまださ自分自身が輝きたいみたいな思いがあるから、はい、あの時さ自分は子供だったからお父さんやお母さんはもう大人だと思ってたけど、はい、まだ若造なんだよね。そうですね、自分がそうなってみると思います。いや
きっとさ、いろんなことを思うんだ。誰々さんの旦那さんはかっこいいとか、はい、誰々さんの旦那さんは嫌とか誰々さんの奥さんは好みとか、そうです、ね、誰々さんの奥さんは嫌いとか、はいはいはい、いろんなのがあって、うん、ちょっとした心模様はあるよね。あると思います。でも子供のため、子供の手前なかなかねそれが出せなかったりとかするんでしょうしね。だって絶対先生が来るってなったら、はい、なんてことないけどとりあえず美容院に行ってブローしてこようとかも思うと思うよ。しますもん。あとなんかお茶は何がいいかなとか、はいはいはい、お菓子は何がいいかなとか考えますよね、うん、そうだね。俺はたまにさ、はい、あの講演会に行かせていただくじゃん、トークショーとか、はい、そうするとものすごい細やかなことをしてくださろうとする方々がいらっしゃって、うん、例えば楽屋に置く水は水がいいのか、うん、お茶がいいのかっていう連絡が来るわけですよ、で何でもいいですって言って、はい、でも何でもいいって言うと困られるでしょうから、じゃあ水でお願いしますって送り返すじゃない、はい、そうすると軟水ですか硬水ですかっていう方がいらっしゃる。そこまで、いやもう何でも前の文章で書いた通り何でもいいですってああそうですかっつって、すいませんなんか失礼がちゃいけないと思ったので、で楽屋にはお弁当を置かせていただいた方がいいですか、それとも職員と一緒に召し上がりますかつって、食事はいりませんよつって、あそうですか、じゃあお弁当はお持ち帰りになりますか、なりませんか、いやもう準備自体をしなくても大丈夫ですよ、でしたらばお菓子を置かせていただこうと思いますが、スナック類がいいですか、それともパン関係、いや待て待て、俺毎日お前と毎日お前と連絡取って文通、これ文通って思うんだよね。 AI みたいですね一問一答がもうチャットでやってほしいっていうぐらいの。あと講演のテーマは何にされますかとか、ほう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 、いやそちらがオーダーをされたわけですから、そちら側が出していただいていいですよって、それに見合ったあのトークをやりますからって、はい、じゃあ大体どんな感じ、いやじゃあなんで俺に頼んだどんなことを話してほしくて頼んだ、はい、とりあえず話してほしいとりあえず埋めろっていうざっくりしてるな。いやでもとりあえず埋まったはと言いますと、ほうほう、昨日登場してくださいました、年に一度この時期の風物詩ケンタ木原さんですけども、ラジオネームシモティーナからですね、はい、昨日ゲストだったシンガーソングライターのケンタ木原さん、最初のうちは笑って歌えませんでしたが、うん、最終的には番組の終了に合わせるかのようにぴったりと歌い終えましたね、はい、ただリスナーとしては歌い切ったケンタ木原さんへのメールを送りたかったので、はい、ぴったり終わってしまったことにより、ケンタ木原さんに対するメッセージは来年の春になるとは思いますが、次に出演される時にはそこら辺の時間も用意していただけるとありがたいですいや用意してたんだよって話よ。もちろんそうですよ、だっていつもそうですもんね。だって3回歌い出したんだよ3回そうでした、2回笑って歌えなくて、まあ、3回目もほぼ笑っていらっしゃいましたが、はい、最後まで感想、昨日、はい、夜元町演芸場、うん、YouTube 動画で、そのもう笑ってどうしようもならない俺と河村そしてそれをチラチラ見ながら歌い続けるケンタ木原っていう、はい、映像が、はい、もうRCC ラジオの公式ホームページ、はい、YouTube 動画のところに上がってんの、ね、そうですそうです。で俺昨日見たの、でちょっと悪かったなと思ったの、はい、あまりにも笑いすぎて、いやでも俺たちも、はい、もうちょっとこのままだと死ぬかもっていうぐらい苦しかったし、苦しかったですだって終わった後汗かいてましたもんね、みんなぐっしみんなでぐったりしてなんかちょっとそうエネルギー吸い取られたね。だって手島は終わった後に、はい、うん、俺ちょっともう帰りたいっ言ってました本当にしんどかったって言って、笑うとこんな疲れるんすね、そう腹筋割れるぐらい笑いました ね、 ね、でほら1回目、はい、歌えなかった、はい、で俺が止めた、で2回目も、はい、ちょっとニヤニヤ歌ったから、はい、また止めた、はい、で3回目になった時に、はい、俺はねちょっともうやめようと思ってる、歌わせること、はい、けど河村がいざなったの、いや行きましょうよみたいな感じで、はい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 、それで俺ああどうかなと思いながらも、はい、待て待て、うん、今ここで歌い始めたら、きっと番組の最後まで曲がいかない、はい、歌ってる途中で番組が終わっちゃうと思ったの、はい、だけどそれが多分この状況ではベストだと思ったのだか
から、なるほどなるほど、行こう、だから川村の膝のある通りに行こうと思って、じゃあラスト行こうって、ブラッシュアップってブラッシュアップっ って言って歌い出したじゃん、で、それをまたおかしくなって見られずに、はい、ずっとクッククック笑ってる俺らに、手島が話しかけてるっていうシーンがあるんだよ。ほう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 、俺も川村も笑ってけど一瞬ねカメラの方をフッて見る瞬間があるの、はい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 、その時手島が、うん、先輩さすがです、曲終わりと番組終わりが完璧にリンクしてますってマジでドンピシャで終わりますってドンピシャですって本当はっつって歌い終わった瞬間番組が終わるんだよね。奇跡だよね。本当奇跡です。誰も計算してないんですそうなのそうなの、本当に奇跡的にちょうど終わっていやこれすごい伝説と思いましたね、うん、ああいうのをきっと神回って言うんだよいやもうその後私まだかまだかと元町演芸場 YouTube 動画が上がるのはまだかと本当心待ちにしてで昨日の夜上がって5回は見ました5回は見てやっぱニヤニヤして、で同時にこんなに上下に自分が動いていたのか、はい、で横山さんもね、うん、笑い声とか入っちゃってます、本当悪かったなって反省しつつでもケンタ木原さんがバイキンの顔はめパネルをしていただいていたので、はいはい、笑ってもいいという許可をくださったんだと自分の中で折り合いもつけましたそうだ、ね、はい、で終わった後さ、川村が、はい、その元町演芸場の動画が撮られてるから、その動画を早く見たいですねっていう話を、はい、ケンタ木原に振ったら、ケンタ木原がそうですか、僕たちのミュージックビデオですか、いやそうやって言っていただけると本当嬉しいですよいやそれがあの今回も、新しい曲を作るにあたりすごく凝った映像を作っていて、いや違う違う元町演芸場の動画を早く見たいって川村言ったんだよってみんなそれが分かってるけど、ケンタ木原だけ自分のミュージックビデオを熱く語るっていう瞬間があって、はい、最後まで俺たちはボタンがちゃんと合わずにそうなんですよ、しっくりこないまま終わったんだよね、はい、と思って、そうですね、でその話をしてでケンタ木原さんが12時ぐらいにね、はい、このスタジオも後にされまして、うん、見送りをしたじゃないですか、はいはい、でありがとうございましたってケンタさんリュックサックと左手に黒い大きな手提げのカバンみたいなのを持って、はい、ありがとうございましたってお見送りをしたんですけど、はい、その大きいカバンに模様があって、はい、英語で Take it easy って書いてたんですよ。で私テイクイットイージーって書いてあるなと思って、なんか妙に頭に残って検索をしたんです、はい、そしたら日本語で落ち着いてって意味だったので、おいケンタさんいいカバン持ってますね、分かってんね自分では落ち着いてっていうカバン持ってて、なんか本当最後まで面白くて純粋で温かくて優しい方だなっていうのは思いましたし、ね、あのあとほらお菓子もいただいてさ、はい、そうです、そのお菓子にもう筆書きでね、うん、本日はどうもありがとうございましたみたいな、はい、あの素敵なご縁に感謝です、木原健太って書いてあるけど、これあれかな、あの葬式の時にもらうやつかなみたいな感じぐらい、うん、ものすごいちゃんとしてるのね、達筆ですよね、本当字も綺麗で、筆のペンの字が薄いからさ確か灰色っぽい葬儀みたいになっちゃってるんだよねとそうですね、涙で薄くなりますね、だから念のため家帰るときに家入ろうと思ったときに一回塩ふたを当てる、自分に、まあ、でもちょ邪気を払っとかないとなんかついてくるかもしれないと思って、ある意味ねあれだけあれだけのことを起こした方ですから本当にありがとうございます、ケンタ木原、はい、福山のコウモリ男、昨日1年ぶりのゲストケンタ木原さん、はい、やっぱりという展開に爆笑をしました、素敵な曲のようでしたが、はい、ほとんど耳には入ってきませんでしたいやそうですね、猫耳親父さんからも、はい、昨日の放送終盤荷下ろしでバタバタしてちゃんと聞けていなかったケンタ木原さんのところを今聞き直していますが、はい、何このグダグダ感超面白い、先日の横山さんではないですが笑いすぎて唇が切れました、はあ朝から楽しすぎますあれ事故だもんね、普通に考えたらね、まあまあまあ普通にね、うん、普通に考えたら、はいはい、ないよね、うーんどうでしょう、でも最後の最後ね、うん、歌い切ってますから、はい、そうだね、はい、でも御前様は3回チャレンジができるってことはこれで分かったよねまあまあまあ、まあ、これから来られるゲストの方々も、そうかケンタ木原の例があるからなってよく役場とか役所とか、はい、ああいうところがさ、うん、すごい前例を嫌うみたいなところあるじゃん、うん、
あと会社の上司とかもさ、はい、あそれはちょっと前例がないからみたいな、確かに確かに、すごい嫌うじゃない、うん、その意味が分かったよね。俺たちは悪しき前例をケンタ木原で作ってしまったからあれ3回まで歌い直せるじゃないですかって言われたら確かにって思うよね。いや他のアーティストさんたちも絶対戦々恐々とされますよねあのメビウスの岡田真美さんから終わった後メッセージが届いて私のところにいただいたんですよ。でそのケンタ木原さんのパートが面白くて3回聞き直しました、はいはい、あんなにそのまっすぐで天然な方はいません、うん、まさにこれが令ワンダフルです真美さんおっしゃってました。そうか、ケンタ木原さんこそが令ワンダフルだったんだなって、ね、ワンダフォー、そうですだよね。そのぐらい一番希望がある方。そうか、お前とかメビウスから、はい、ケンタ木原の感想来たんだ、そうなんですよ。俺のところには、藤江淳二からビバケンタ木原っていうメッセージが届きました。すごい、藤江さんからですか。じゃあ藤江さんも聞いてくださってたんですね。恐ろしいって書いてあったいやだからやっぱ広島のねアーティストの皆さんもそう、ね、ケンタ木原さんのね、はい、聞いてくださって、違う場所に一目置いてるある教室の外から出されるっていう一目の置かれ方いやどうしよう、本当に来てもらえなくなってしまったら怖いです、ね、はい、いやいやでも、はい、今日も昨日に負けないように楽しい放送を目指してお送りしようと思う午前様様。今日は4月22日金曜日、お今日のメニューです。10時20分頃は映画音楽コーナーです。今週は古典落語居残り左平次をベースに様々な古典落語を織り交ぜ江戸の色町で繰り広げられる騒動を描きました。今から65年前です。1957年公開の喜劇映画幕末太陽伝のご紹介です。はい、もうね、うん、いわゆるコメディ映画というかテンポのいい映画を作らせたら、はい、川島雄三の右に出る者はいないって言われるぐらいの名称が作られた作品なんですよ、はい、まあ小気味のいいカット割りとあと綺麗な照明と、はい、あともうこんな出てくんのかっていうぐらいのオールスターキャスト、はい、でフランキー酒井さんが主演だけど途中からこれ裕次郎じゃんとかさ、はいはいはい、いやもうこれおはぐろの菅井金が若いとかさ、はい、なんかもう、はい、へーみたいなのがいっぱいあって、はい、でまあ名作中の名作と言われている喜劇なのよね、あの白黒映画ですけど、はい、デジタルリマスター版で拝見をして、うんうん、白黒だったけど、うん、本当に色鮮やかだなと思って、はい、でとにかくこうエネルギーがこの作品の中にギュギュって凝縮されてるような、はい、そんな生き生きした映画だと思いました。いやもう、はい、その65年前だから、当時の映画界の世相とか風俗とかみたいなことは分かんないし、その芸能界みたいなことも分かんないし、もっと言えば映画業界とかもスター軍団で、今みたいにテレビ俳優と映画俳優みたいな、はい、もうどっちか分かんないみたいなことじゃなくて、映画の俳優は大スター、うん、でテレビはまだ電子紙芝居って言われてて、はい、あんまり一般の方々のところにはないですみたいな時代の映画じゃないですか、はい、でそうするとこれを見ていたお客さんのワクワク感たるや、とんでもなかっただろうなと思ったよね。そうですね、なんか映画館を出た後、はい、それこそもカッカするような、うんうんうん、ちょっと汗かいてるかもしれないっていうぐらい、はい、そのぐらいパワフルな一本ですよ ね。いやいや、はい、ちょっとね、なかなかモノクロの1957年なの、はい、今から65年前の作品を見ることはないと思うので、はい、これを機会にぜひぜひこの作品も見ていただければと今日紹介させていただきます。はい、そして9時台と11時台にお送りしていきます午前様会議ですが、今週はよりどりみどりというテーマでお送りしていきます。はい、今日も皆さんからたくさんのメッセージ待ってます。午前様様金曜日、では行きましょう。朝の運試し午前様クイズ。このコーナーは富士山の提供でお送りします。クイズの正解者の中から抽選で3人の方に、おつまみはもちろんお好み焼きに入れても最高、呉発祥のご当地珍味富士山自慢イカ姿フライゴールド6枚入り10袋をプレゼントします。応募の際にはクイズの答えと住所、氏名、年齢、電話番号をお忘れなく。さあそれでは今週の午前様会議のテーマ、よりどりみどりにちなんで、今日は横山アナウンサーから問題です。今さ、
見学来てるその新人の男の子がさ、うんうん、ちょっと立ち上がってさ、ええ、すみません、今日、うちの父の子の話聞かなきゃありがとうございますって言って、まあ、ね、ちょっと竹を加えさせられてるから。新たにありがとうございます。鬼滅の刃とか。あ、父がどこにいるのか言っていただかないと、と父に伝わらないかもしれない。いやいや、ほんと、あ、アキックですって言って。アキクのね、うん、お父さん。アキクで蹴ります。ええええ、すいません。すいません。で、竹加えたまんまね。で、また今製造してます。なんでどこの竹でって。御前様の洗礼みたいになっちゃいますか。帰りはね、馬様がカゴに入れてから帰る。やっぱ鬼だ。鬼滅の刃だ。禰豆子なの。ちゃんと喋ってました。さあさあ今日は。はい。よりどりみどり。はい。ですけども、今から、約30年前だ。うん。25歳の時。はい。25歳の時ってもう30年前なんだ。私生まれた年です。いや、恐ろしい。恐ろしいや、恐ろしい。四ツ谷階段みたいな。恨めしや。はい。今から30年前。はい、25歳の時に、はい、重慶キャンパススタジオっていう番組を、アナウンサー人生で初めて、レギュラー番組を持たせてもらいました。はい。それで、その時に大学生スタッフ。男の子10人、うん、女の子10人っていうのを集めなきゃいけなかったので、ええ、オーディションを開催しますっていうことで、RCC のラジオと RCC のテレビで、ものすごい大量オンエアをして、はい、RCC ラジオでは、新番組で大学生を募集しています。みたいな形でスタッフ募集をしました。はい、そうすると、はい、百数十人の人たちが受けに来てくれて、まあ、簡単に言うと、よりどりみどり、はい、誰でも選べますみたいな状況じゃないですか。はい、で、俺生まれて初めて審査員っていうか、選ぶ側に入ったのよ。うん、25歳で。25歳で、ね。ないですよね、なんか。ない。で、しかも25歳って言うと、大学生とほぼ、年が近い状況。うん、だからさ、うん、選ぶもなんも、もう友達選ぶような感じだし、はい、もっと女の子が来れば彼女選ぶぐらいの感じ。うんうん、確かに。があったのよ。で、ものすごいさ、エネルギーがあって、みんな受けに来てくださって、はい。で、その時に一緒に審査員をやってた当時のプロデューサーの高石さんっていう方がいらっしゃって、はい、で、この方が番組の中ではよく言うけど、横山くん、履歴書何見とるって言われて、はい、字の丁寧さですって言ったら、あ、私はね、内容見てないよ。印鑑がまっすぐかどうかしか見てないけね、つって。自分の人生を決めるっていう時に、曲がった印鑑を押すようなやつはね、ちゃんと仕事せんけ、つって。だけど全部落としてるよ、つって。今残しとるのはね、印鑑がまっすぐな子だけって言われて。で、入ってくる子がどんどん、バーっと見るじゃん。はい、たら、いや、言うほどでもないけど、みたいな感じではあったのよ。あったけど、はい、あ、そういう風にして見るんだなと、で、オーディションっていうのはね、はい、その誰を入れるかじゃなくて最初誰を落とすかから始めるんだよつって、うん、で落としといて、はい、である程度の人数になった時にようやく誰を入れるかねっていうところに来るから、はい、よく面接で1時です私はって言うじゃん、で2時ですとか3時ですとか言うじゃん、はい、1時は誰を通すかじゃなくて誰を落とすかを見てんだからねっていう、だから落ちない受け方があるっていう、はい、はい、はい。で、2時からは通るための受け方をするっていう。割り切っていかないと戦略が違うのよ。なるほど。で、そんな中、はい、そのよりどりみどり百何十人の大学生を見てるときに、まさかねーみたいに今思うことがあります。はい。それは一体どんなことでしょうかが今日の問題です。はい。川村くん。その高石さんが、ハンコがまっすぐな子しか、まずは、受からせないと、うん。はいはいはい。おっしゃったものの、うん、結局受かった子たちは、はい、逆に、印鑑を忘れましたって言って、ああ、で、そこから、フリートークとかで、挽回して受かった子たちだった。ああ、いうか、映画の俳優さんのオーディションとかで言うよね。なんか、このセリフを覚えてきてくださいとか、つって。はい、次の方どうぞ、とか、つって、はい。で、実は覚えてませんとか。はい、別にこれ、ヤクル、欲しくもないですみたいな感じの子が、これはいいじゃないかとか取ったら今の綾野剛ですとかさ、みたいな、ああいうなんかこう、ああいうのがあるよね。はい、ありましたね。へえみたいな、今となってはもう仰天エピソードすごい。なんかちょっと今のお気持ちはいかがですかつって、あ、別にって言ったのが今の沢尻エリカ。いや、そのまんま。それはただの事件です。逸話です、それは。ありますよね、三千と輝くエピソードって。そのたくさんいた大学生たちが半分ぐらい結婚した、うん、それぞれこう、あ、
お互いその場所で、そのグループの中で、その場所で初めて会ったけど、うん、そこからやっぱ大学生なので、はい、色恋雑多って多いじゃないですか。あのさ、俺結局その重慶キャンパスタジオって番組3年間やったのね、はい、もうね、はい、すごいぜくっつき方くっつき方と離れ方でまた別の人とくっつき、そうなのそうなの待って待って、例えば馬越と今河村あるおかしいよ、あれね今付き合ってますって、あそうなんだ、それで一緒帰ってんだ、なるほどな、ってことは河村送るときは馬越にもう頼めばいいってことやね、あそうですそうですって言ってたら、なんか河村が一人で帰ってる時あるの、であれ河村一人で帰ってる、あ別れたみたいでつって、あそうなんだ、そっかそっか、待って次の瞬間だったら、河村がピスタチオと、あ、今ね、河村でピスタチオって、いや、待って、どうなってるこれ。この村。楽しい。この村はどうなってる今。狭いなぁ。で、それが、パーソナリティも巻き込まれていくんだよ。そうですよね。そう。で、俺が25で、はい、で、相方の飯村徳子さんは、21とか2とか3ぐらいだったんだよ。だからもう大学生と一緒なんだよ。そうですね、だから大学生がそう飯村さんを狙いに来たりするんですよ。はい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 、いやそりゃそうですよね、綺麗なお姉さん、おい飛び級すんなお前みたいなすごいの。でも本当エネルギーだなと思います。朝5時まで番組作ってたからね。でもそんなね、楽しかった、ね、毎日学園祭だろ文化祭学園祭、夜7時半から9時までなんだよ、うん、1時間半で毎日なんだけど、で9時に終わったのに朝5時までいるんだよ、はい、楽しいんだもん、楽しい、だってもう必ずキャンプファイヤーして終わるみたいな危ないです毎日その子たちからもらった、はい、例えば誕生日プレゼントとか、はいはいはい、日曜でのプレゼントとか、うん、T シャツを未だに着ている、はい、ああ何にももらったことないですか何にももらったことない、はい、ああそうですか。俺彼らと一緒に、はい、和州山ハイランド岡山の遊園地にバンジージャンプ飛び行ったことがあるの、はい、で多分学生がね10人ぐらいいたの、うん、で俺も行ったの、はい、で俺がなんかさ怒ってあげなきゃいけないみたいな状況、はいはいはい、だって本当貧乏だったの当時、はい、もういろんなことお金が使ってさ、全然お金なくて、はい、で帰りに和州山ハイランド別れるときに、はい、お前たちこれで飯でも食って帰れっつって10人なのに5000円渡したの覚えてる俺かっこいい、俺未だにあの日の俺をぶん殴りたい。グーで何回も自分をぶん殴りたい。いや、でもその子たちも、あ、横山さん大変な状況の中で頑張ってくださったんだなっていうのは多分分かってるはずです。1万円でも今恥ずかしい。うん、10人いたら、うんうん。なのに10人いるのに、おい、来い、これで飯食ってかれって5000円です。いやいや、ワン、一人ワンコインみたいな。マックをなんかいっぱい食べられますか大丈夫ですってもうパラッパッパッパーって言いながらみんな帰ったんじゃないかと。いやあれほんと未だに恥ずかしいんだ。うん、受かってみたら、はいはい、全員、うん、名字に数字がついてた一ノ谷さんみたいな、はい、五郎丸にんにんみたいな感じでその振り返ってみると、はい、河村二郎とかなんか全部数字、名字か名前にで気がついたら 1,2,3,4,5,6 ってみんないるみたいなそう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 総八みたいな。あ、アニヤさん30年前から、そういうアルシラジオ言ってくださったんですか。さあさあ、はい、私、横山ですけども、今から30年前、はい、25歳の時に初めてオーディションの審査をする側に回りました。はい、で、その時に、ああ、学生さんをよりどりみどり選べるんだなとは思いましたが、うん、ただ選ぶのも大変だなと思ったのも事実で、はい、で、今考えると、あん時からねえと、うん、ちょっとこう感慨深く思うことがあります、はい、それは一体どんなことでしょうか。皆さんからの予想を待っています。すべてのコーナーへの宛先はこちら。ファックスは 082-221-3300 082-221-3300 です。メールは午前様様専用アドレス午前@rcc.net アルファベット小文字で gozen@rcc.net です。応募の締め切りはこの後の天気予報が終わるまで。答えの発表は10時の頭、当選者の発表は番組のエンディングで行います。午前様クイズ、このコーナーは富士山の提供でお送りしました。平成ラジオバラエティ午前様様 RCC 本社第2スタジオから金曜朝の人笑い、あやなぞかけかけかけ、週末なので土日も明るくなれるようなのかけてください。今週の午前様会議のテーマがよりどりみどりということで、
緑色の葉をつけた立派な木とかけまして、高級車と解きます。その心は、根が張ってます。いや、村山の顔二人とも今日はいかがでしたかっていう顔、今日はでも魔的にはストレートパターンかなと思います。そうだね、はい、どっちつかずって感じのね。いやいや、もうしっかりね、普通でいいですよねみたいな感じのはいはい、すごい絶妙な、うん、コンマ何秒で変わる、すごいですね。そうだね、本当魔術師言ってない。今日も元気に面白く、横山由依紗と川村愛菜の2人がお昼11時40分まで生放送でお送りします。天気予報、このコーナーはコインランドリー三冠王の提供でお送りします。はい、広島市中区元町上空ですけども、分厚めの雲に覆われてますねと。はい、車乗ろうと思ったら車びっちょびちょだったので、意外と明け方まで降ってたのかなみたいな感じではあるんですけども、はい、今日はどんなお天気でしょうか。音藤さん、はい、おはようございます。おはようございます。昨日はまあまあ降りましたね。そうですね、植物の恵みの雨となりましたね。はい、まあ、この後徐々に晴れてきますので蒸し暑くなりそうです。うん、雨を降らせた前線は東へと離れていきました。西から高気圧も近づくので少しずつ青空は戻りそうです。はい、地上は雨が降ったことによる湿気が溜まっているので、まあ、線の低い雲が多めに出ています。うん、ただこの後この雲も少しずつ取れるので回復へと向かって午後ほどよく晴れそうです。はい、日中の最高気温は南部で23度、北部で26度と昨日と比べると8度ほど高くなります。8度、はい、だいぶ体感変わりますね。湿度も 50% 以上というところも多いのでムシッとした暑さになりそうです。はい、降水確率は 0% と洗濯物の外干しは問題ありません。うん、花粉のシーズンも終わりへ向かって少なくなっていますが、今日は PM2.5 がやや多めの予想です。はい、気になる方はご注意ください。はい、夜まで安定していますのでカープの試合も問題なく行えそうです。はい、週末はどうですか。はい、明日以降前線が停滞してすっきりしない空模様となります。うん、明日土曜日は朝に薄日も差しますが日中は次第に雲が多くなってくる見込みです。北部の山沿いでは雨のパラつきはありそうですが広い崩れはなさそうです。はい、日曜日は雨のち晴れの予報で今なっているんですけれども、うん、前線の位置がまだ定まっていません。うん、なので日曜日の雨の範囲は県内にかかるかというところだったり九州ぐらいで終わるのかというところでちょっとまだブレが大きくなっています。この日ね、藤江順次バースデーライブなんです。あ、そうですよね。あ、なのでちょっと最新の情報も、ね、確認していただきたいと思います。はい、雨が降るとひんやりしますし晴れた場合はムシッとするような気温の幅も大きくなっています。うん、雨の場合昼過ぎまで残る可能性あるのでこうカープの試合も試合の開始にちょっとデーゲーム影響出るかもしれません。なるほど。ああ、はい、今なので小まめにさんの話を聞いてると、うん、24日に関してはほぼわからないことですよ。今のとこね。ねえ、そうですね、まあ、ほぼわからないんですが明日になったら見えてくるかなという感じですね。でもそんなにこう2日前とかでも前線の動きが結構わかんないってことがあるんですね。うんうん、やっぱりね、お豆腐さんクラスでもそうってことですよね。そうですね、勝丸さんクラスでも多分難しいと思いますんで。あ、みんな今悩ませます、ね、晴山さんとかだったら大丈夫。晴山さんクラスも多分悩んでると思いますんで。ほんと、ヒロテレの、はい、塚原さん、塚原さん、ちかちゃんは、塚原さんも多分靴投げて多分確かめてると思います。塚ちゃんはそんなことしません。靴投げてるのはうちだけです。あと、あと TSS の、はい、田代さんとかですかね。あ、おじいさんみたいな。いや、おじいさん。メガネをかけていらっしゃる方ですよね。はいはい、とか山本さんです。山本さん、山本さん、山本さん、はい、皆さん難しいとおっしゃったので、うん、多分まだ明日にならないと見えてこないと思います。いや、全員巻き込まれてますよ、トムジさんに。本当に広島中の気象予報士が当たらない日曜日みたいな。ひどい。さあ、最新の気象情報を皆さんチェックしていただければと思います。はい、今何か目立った警報や注意報は。はい、全域に濃霧注意報がまだ発表されています。まあ、霧が取れた後蒸し暑いので熱中症にも気をつけてください。はい、お父さんは週末どんな日々を過ごされるんですか。週末はそうですね、明日はカープの応援に現地行こうと思いますんで、はいはい、まあ、連敗が止まってくれればなと思います。確かに、試合出られるんですか。
はい、出し合いは出ないですけれど片隅でこう見守っておきますんで。あ、なるほど、よかったよかった。ひょっとしてね、ブルペンリリーフかとか出てくるのかと思ったから出てはいかないんですけど、後ろの方でこっそり見てますんで、はい、はい、お邪魔しないようにしたいと思います。わかりました。勝った後グラウンドになだれ込んだりしないでくださいね。そうです、そこは気をつけておきます。見たことない。ありがとうございました。ありがとうございました。天気予報は音富士さんでした。僕の作文、私の作文。このコーナーはもみじ饅頭の錦堂の提供でお送りします。さあ、今日は三原市立西小学校から5年生の後呂修也くんの作文、タイトルは命の大切さ。命の大切さ。西小学校5年、後呂修也。皆さんはなぜ命が大切か知っていますか？命が大切なのは命が一つしかないからです。命を大切にしていない人は自分の周りの人の気持ちや後のことを考えていない人だと思います。自分で命を絶った人は自分だけが悲しいと思っていて、残された人の悲しさに気づいていないと思います。僕は自殺する人は夏休みが終わる頃が一番多いというニュースを見ました。なぜそこに多いのか考えました。いじめによる問題が関係していて、希望を失った人たちがいて自ら自殺することが分かりました。僕は夏休み明け学校に行くのが楽しみです。友達がいなかったらあまり学校に行きたくないです。軽い気持ちでも嫌がっていることに気づかないと、それが学校に行きたくないという気持ちになって自殺することにつながるのと思います。僕は悲しいことを考えるのではなく、楽しいことを考えるように前向きに考えることが命を大切にすることにつながるなと思います。もし何か悲しいことがあった時には信頼できる人に話すのがいいと思います。人には必ず大切な人がいると思います。僕は家族が大切です。そのため何かあったら家族に相談したいと思います。命は一つしかありません。命を大切にするためにできることは前向きな考えと自分を責めないことだと思います。いやー、すごいですね、うん、とてもなんか5年生とは思えないような、はい、本当にこう問題意識を高く持ってることも分かりましたよね、うん、これ読み終わった後、うん、しーってこう言いたくなる感じ、メッセージ性がすごいし、まっすぐだし、うん、でその的を射ているからさ、はい、そうなんだよね、そう些細なことなんだよ ねつって思うんだよ、うん、あのほらツイッターとかフェイスブックとかの言葉遣いが荒いとかさ、はい、あと人をちょっとイライラさせるツイートをする人ってさ、はい、その人のとこ行くじゃん、で見るじゃん。ただその人のツイートの場所って全然大切そうじゃないの、うん、検証ばっかりやってたりとか、はい、こっちは毎日日記みたいに綺麗にこうさ文章を並べていってんのに、ものすごく雑に自分の庭をしている人間が隣の家の庭を駆逐するみたいな感じがあってさ、はい、あ、だから本当修也の言う通りなんだよって思いながら、うん、はい、大人でも気づかないんだぜって、それを5年生の修也気づいてんだもんなと思って、はい、ね、いやいや、まっすぐな作文だったね、はい、今日は三原市立西小学校から5年生の後呂修也くん、命の大切さ、お送りしました。来週から学校が変わります。東広島市立風早小学校の皆さんが登場。月曜日は4年生の高畑慎太郎くんの作文をお送りします。どうぞお楽しみに。午前様会議、今週はよりどりみどりでお送りしています。ラジオネーム、カイタのパパちゃんさんです。子供の頃、味のついたご飯は好きでしたが、うん、グリーンピースご飯は豆独特の匂いがあってどうにも好きになれませんでした、はい、それがいつの間にか味覚が変化したのか、30代の今となっては豆の風味とちょっとした塩味が何とも言えない美味しさだなぁと感じるようになりました、うん、俺子供の頃、味がついてるご飯がちょっと嫌だったな。炊き込みご飯はい、もう嫌だったし。あ、そうですか、うん、あとほらなんか巻物にしてあったりとかすると、うん、真ん中をさトンって置いてでドーナツみたいな形にして食べたりとかさ。確かに、うん、エビフライ巻きはそうでした、うん、中のエビフライだけ
やってました。エッフェル塔食べたいと思ってました、ね、なんかああいうのあったよね。ありましたね。そうでも大人になるってことはさ、はい、そういったことの楽しみを忘れてしまうっていうことでもあるかもしれない、うん、だから今度からあえてそのグリーンピースだけを一個一個出してみる。時間かかる。初心に帰ってみようではないか。ラジオネームケブカコさんです、はい、ブランニューデイ、爽やかな朝ですね、うん、今朝は白身をパリッパリに焼いた目玉焼き、鮭フレークをご飯に添えていただきました、はい、晴天を利用してベランダの掃除をしようと思います。うん、ブランニューデイというかね、ええ、あれなんだよ、朝の FM のさ、年山さんこの間誕生日だったんだよ、年山さんの番組がブランニューモーリーって始まるんだよ。日本語で言えって思うんだよ。あのさ、はい、今外出てたら、うん、ケンタ木原から LINE が来てさ、 あの番組を聞かせていただいていますけれども、はい、上の方から何か言われたりしたことはないですか。ないよ。何心配してんだよ。まあそんなお気遣いまでいただいてしまいました、うん、いえ、とんでもないです。ただ、ほんと、俺たち現場がお前をもう呼ばないだけだよ。いやいや、そんなことないですよ。だって、ラジオネーム、九本寺清志郎さんがですね、はいはい。ケンタ木原さん、昨日爆笑でした。うん、1年に1回と言わず、半年に1回でよろしくお願いしますと。意外と、味が濃いものは飽きるんだ。飽きが来るのが早いから。しかもハードルがまたね、うん、上がってしまいますからね。そうなんだよね。今頂点に来てるから。そうです。っていうか、ある意味ピーク。もうこれ以上ないんじゃないかと思って。ええ。はい。あのね、ごぼうバズーカ。はい。からもう、昨日の放送は仕事をしながら聞いたのですが、はい、ケンタ木原さんとお二人のやりとりで大爆笑をさせていただきました。そして、はい、新曲、JPN47 はい、はい、の北海道のフレーズがやたら耳に残ってしまい、確かに帰宅した後 YouTube で動画を見ると10歳と7歳の子供も興味津々の様子、ほうほうほう、ちょうど学校で都道府県の暗記の宿題があるようで、歌にすることで楽しみながら覚えることができ、なるほど、これはいいな、ケンタ木原さんの狙い通りだなと驚きました。へー、その後元町演芸場の動画も見てまた爆笑しました、はい、これから子供と一緒に北海道をたくさん聴いて歌いたい。あ、来た来た JPN47 クラスケプロジェクト、今日来ますね、来ますね、来るよ、みんな来るよ、来るよ、はい、北海道青森秋田岩手山形ありがとうございます。北海道いただきました。何の、はい、何のフレーズもないんだよね。ただ地名を言うだけなんだよね。それって作詞作曲って言っていいんですか？確かに。無駄な歌詞が一切ないっておっしゃってましたけど、いいんですかね。しかも、その、順番じゃないですから、ちょっと順番、だって最後とか、佐賀沖縄って言ってますよね。はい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 、だから順番一回覚えてから、この歌に来ないと、うんうん。混乱させるよね。混乱させます。そうです。だから、ある意味、二度でまだと思いますけど。でもやっぱメロディーすごい。はい、何かしら、キャッチーじゃないですか。レイワンダフルもそう。で、バイバイバイキンもそう。はい、で、今回の北海道。で、忘れてんだけど、その間にコロナに入ってから自粛警察って。あ、そうだった。あるんで。そうでしたね。自粛警察されてましたね。確かにミュージックビデオも拝見しました。うん、皆さんがね、ね、警察の格好されて、取り締まってるみたいな。うん、ありましたね。あったよ、メロディー浮かばない。すごいんだよ。俺たちの中で自粛警察だけ、大したことないっていう評価になってんだよね。ただ、その T シャツはいただきました。サイン入りの自粛警察の。なんかさ、はい、その、俺たちがこの5分のさ、ニュースの間も、はい、ずっとケンタ木原の話をしてたら、馬様がさ、話が尽きないですね。ケンタ木原には、つって言ってて。はい。そうなんだよね。うん。たださ、俺たちはさ、ケンタ木原のことをネタに選手でバカにしてる。してないです。これが良くないよね、つって。大ファン。河村が、確かに。いやいや、大ファンです。大好きです。いい、新曲 JPN47、北海道、そうですね。聞こう、また。何回聞いても、うん、全然、その、なんだろう、嫌にならない。ならない。ね、はい。
なんだろうね、あれね。すごいストレートですよね。うん、やっぱ人柄。レイ・ワンダフルもそうだよね。うん、バイバイバイキンもそうじゃん。そうです、そうです。何回聞いても、はい、そのたんびにちょっとニヤッとする何かがあるんだよね。やっぱ本当まっすぐな曲作りをされてるんでしょうね。うん、そうだね。そうですね。次は何をね、モチーフにテーマにされるのか。確かに。世界かな、宇宙かな、みたいな。楽しみにしております。そうだね。これからのご活動にも。もう歌えますもんね、北海道も。そんな中で、はい、ラジオネーム松永の正おじさんです。ほう、今日は息子の高校生活最後の遠足です、うん、妻が仕事で遅くなるので私がお弁当のおかずを支度しました。ほう、スパニッシュオムレツ、唐揚げなどなど張り切って好物好きなものをこしらえました、うん、そんなところおばあちゃんが一口かつ、そしてさつまいもの天ぷらを明日の遠足用にと届けてくれました、うん、お弁当箱はバッツンバッツンになって溢れ出しそうですが、はい、父の気持ちやおばあちゃんの気持ち、そしてお母さんの気持ちが詰まったおにぎり、みんなの気持ちを抱えて目いっぱい楽しんでもらいたいと思っています。あー、さつまいもいいなね。だって一口かつとさつまいもの天ぷらとかも、うん、さつまいもってすごい持つよね。あ、いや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 、むちゃくちゃ持つよね。思います。俺前さ、はい、あの歩くシャレ神戸でおなじみセイローがさ、うん、はい、俺にさつまいもくれたんだよ。はい、それで、ね、ものすごい前だったの、はい、でこの間うちの食卓にさつまいもの天ぷらが出たの、はい、で、あ、さつまいもだって言って、で俺さ花丸うどん行った時もいつもさ、なんかさつまいも食べるぐらい、はいはい、さつまいもが好きだから、はい、やったーと思って食べすの、はい、で、あ、なんかさつまいも買ったんだって話をしてたら、あ、これセイローさんからもらったやつって、あれ2年ぐらい前じゃないって。いやいやいや、そんなイメージそんなにもそんな持つかなさつまいもっていう、それうまいんだよこれがまた。確かにそうですね。さつまいも腐ってるとかあんま私も見たことないかもしれない、ね、持つんだ、すごい持つの、強いですよね。強い、善としてますね。あれ四半世紀半世紀持つ気がする。持たないです。そんなには持たない。これおじいちゃんの代のさつまいもだけど、そろそろあげてみようかみたいなことができる気がするんだよね。別の何かが宿ってると思います。そしたら続いて、はい、ラジオネームひらめ2号さんです。お、今日は子供たちの参観日です。お、午前中は次男の保育園、うん、午後からは長男の小学校へ行きます、はい、コロナ対策でクラス全員ではなくグループごとに分かれての参観となります、うん、保育園や小学校での様子を見ることができる貴重な機会なので楽しみです、はい、確実に子供よりも親の方が楽しみにしています、うん、絶対そうだよね、はい、でも先生の教え方って参観日の日のスペシャルバージョンだったよね、うん、いつもなんか黒板にさカンカカカカンカンカカカカカンとかって書いてたのを、なんか概要紙に書いてきてさって差し込んだ。先生いつもそんなことしてないよねみたいなことがまかり通ってたよね。あったあったちょっと先生の力入れてますもんね、うん、全く違うの進め方が。見たことない器具出してきたりとかします。で親も、はい、いや先生普段はそうしてないよねって思うし、生徒たちも先生が概要紙に書いた文字をさって刺した瞬間にザーッとするの、なんか、はい、そうです、ね、何かが違うっていうことを子供ながらに気づくんだよね。ありましたありました、それぞれの心模様。じゃあちょっと覚えましょうか。はい、行きますよ。ここは北海道。木原先生、木原先生。いや、そうですね、いいと思います。お父さんお母さんちょっとすみません、今日される前に、うん、ガラガラペガラガラペお願いしますよつって言って、もう木原先生すごいよつって。あとね、山口のみっちゃん、はい、から神原さん、はい、先週の日曜日が満月のピンクムーン、はい、だったのを覚えていらっしゃいますか。もちろん覚えております。先週の金曜日の放送で、はい、ピンクムーンに向かってお祈りをします、はい、恋愛成就のために、とおっしゃっていましたが、はい、お祈りはされましたか。うん、まあお祈りなんかしなくてもよりどり緑の川村さんだと思いますけどもに。そんなピンクムーンの夜に私は彼氏と喧嘩しちゃいました。ありゃまあ初メール。あ、そうですか、うん、なんで喧嘩しちゃったんでしょうか。そうだね、ちょっと心配。いやいや、話聞くよ俺が、うん、今日13時においで。13時、うん、話聞いてあげる。いやでも山口から来るのまた大変ですから、大丈夫ですよみーちゃんさん、二人で北海道に行こう。なまた喧嘩になります。それは考えたらさ、はい、ドライブマイカーで、ええ、広島に、はいはい、
来た主人公が、うん、北海道に行く話なんだよ。そうですけど、はい、まあそうですけど。すごいね。あれだ、パクリじゃない、ケンタキアラの。違います。逆、逆、逆でもないと思います。たまたまです、これから北海道がより身近に。そうだね。松山千春以来の北海道ブームが来るかもしれないよね。大地を感じますね。本当だね。いやでもピンクムーンはもう本当に、はい、本当にその一日楽しみにして、うん、で日曜日ちょっと仕事があったので一日福山でロケをさせていただいていて、はいはいはい、で帰ってきて、うん、で夜だったんですよ、うん、で夜帰り道こう帰ってて、はい、したらまあ日曜日なので、うん、あんまりこう街に人もいなくて、そうだね、でこうちょっと一人で考えにふけりながら空を見上げると、うん、すっごく明るいお月様で、はい、綺麗でした。だから本当ビルとビルの間の隙間から見えるたびに、うん、ピンクムーン、あピンクムーン、うんうんうん、ちょっとウインクしちゃったりとか、あなるほどなるほど、すごいいい気持ちで。川村さん、はい、今その辺はどうなってるんですか。ちょっとその辺ですか。はい、えその辺ですか。その界隈の話は現在どうなってらっしゃるんですか。ピンクムーン事情ですか。うん、いや全然別に何も、はい、おパンティ事情ですよ。川村さんおっしゃるところの。おっしゃるところのってどういうことですか。川村さんが推奨されてるおパンティーっていう言葉、いやいやいや全然全然界隈で言うとどうなってるんですか。あの叱るべき時に、うん、叱るべき時が来たら皆様にご報告できればとは思っていますが、分かった今、はい、叱るべき時に叱るべきことをやって、いや違う違う違う言うのかと思って、もし言いそうになったら止めようと、北海道って止めようとちょっと思ったもん今。たまにあるよね、なんかさ、はい、本番用のスイッチを入れてるけど、はい、どっかのタイミングでちょっとおふっちゃう時があってさ、いやいや、そうですね。言っちゃいけないことをポッとこう、はい、例えばさ、自分の住所とかさ、電話番号とかさ、言いそうになる時があるよね。あります、あります。で、そのぐらいやっぱ気が緩むんですよね、ここ。ダメダメと思いながら、はい。でもいつか皆様にまた幸せな報告ができればということはもう常々思っておりますので、そ, それがいつになるかはちょっとわかんないんですけど、そうだね、ぜひ皆さんその時はいろいろ、まああれだよね、はい、どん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 そのことに対して踏み込んでいけなくなるから、ね、だって私もそうでしたもん、うん、今までのこう先輩方を見ているとやっぱ後輩っていう立場もあるし、聞きにくくなる、そうです、うん、踏み込んじゃいけないのかなって思ってますし、やっぱ先輩ですし、うんうん、って思ってたから、うんうん、私もある日突然かもしれないですね。そうだよね。いや、ああいう時にほら普段さ、はい、ほんとうざいなと思ってるバカなリスナーがいるじゃん、ああいうのがポンって投げかけてきてくれて、お前こういう時役に立つってがあるよね。水を向けてくださる、ちょっとバカなふりして聞いてくるみたいなとこがあるじゃない。一番ね、いろんなことを感じ取りながらメールをくださってるんでしょうね。俺昨日さ、はい、その7月のさ29に愚か者のブルースが公開が決まってさ、はい、で29日の夜にイベントをしようと思っていて、はい、でそれの準備とかもあったりとか、はい、あと劇場公開の準備があったり、うん、あとオフィシャル本作ってたりとか、ホームページがとかもうチェックしなきゃいけないことがものすごいいっぱいあってさ、でそのさ、俺何喋ろうとしたんだっけ。いやいや、7月29日、うん、その前、その前ですか、うん、リスナーの皆さんが水を向けてくださる時がある、うん、そして私のピンクムーン事情は叱るべき時が来たらご報告させていただく、はい、でその後北海道4月10日、俺今何か喋るとした時に話を北海道に持っていこうとしたけど、はい、いやそれからスタートしたわけじゃないなんかあったんでしょう。だからこういうのが本当にあのスイッチなんですよ。こう世間話ですけど、世間話じゃないですから。で、北海道があって言いそうな時に、いや、違うよ。北海道出身。一段階、二段階と違う方向に進めていったら戻れないよって思ったけど、いや、待って、戻るべき場所が分からなくなったって。ドライブしてください。何だったかな、何を話すの、トークをドライビングしてください。ご自身で。ちょっとこれタイムフリーで聞くと思い出すんで、はい、あ、そうだった。そんな自分だけの楽しみ方を作らないでください。このワードからここに行ってこうしようと思ってたのに。なるほどなるほど、まあそうですよね、自分の思考回路がそうなりますよね。そうなんだ、私たちだけの楽しみ方だと思いますが、こうしてる間にも横山さんは思い出そうとしてます。思い出そうとしてんだけど全然出てこない。いやちょっと分かんない。7月29日に愚か者のブルースのイベントがあるということは分かりました。そうなんだ。それに向けて準備をされていることも分かりました。はい、以上です。以上です。明日報告だそうです。なんだったっけ。
またじゃあいつか。何を言おうとしたんだっけ、はい、いい話をしようとしたんだよ。ああ、そうなんですか。みんながへえ。はあ、はあははあ。なんかほら、表面だけの話じゃなくて、ちょっとだけ深いところに心理があるよねみたいな話をしようと思ったんだけど、もう終了。氷がパリンって割れましたね。ちょうど時間となりましてって、いや時間じゃねえよ、お前がおもたしされんだよつって。またじゃあその話はゆくゆく。そうだ ね。ちょっとスポーツ一直線の間にタイムフリーか聞いていいかもしれない。ダメです、ダメです。さあ絶対やめてください。この時間になりますと、はい、御前様クイズの答え発表ですけども、その前におさらいということで、今日は私から問題出しましたけども、今日はよりどりみどりですけども、うん、25歳の時なので今から30年前になりますが、はい、生まれて初めてオーディションの審査員なるものをしました、はい、重慶キャンパススタジオという番組なんですけど、それの大学生スタッフ募集で100人を超える大学生が受けに来て、でそれをこう審査するみたいな、はい、で履歴書見たりとか、質疑応答したりとか、みたいなことをして、男性10人女性10人ってスタッフ集めて、はい、で番組を10月からスタートさせますみたいな感じだったのよ、はい、でその時のよりどりみどり選んだりしてる中で、はい、いやー30年経つけどさーって思うことがあります、うん、それは一体どんなことでしょうかが今日の問題です。ラジオネーム東区すみままさんです。はい。オーディションで合格した大学生の方が給料が高かったではないでしょうか、高い時もあったね。だからずっといたからね。そうですよね。で奴らはタクシーで帰ったりとかしてたからね。はいはいはい、バブルの頃だからさ、うん、そのぐらいの勢いのある時代でしたもんね。すごかったよ。だってよ、今ほらバイトちゃん、うん、馬、うん、あとピスタチオ、はい、あと秋国親がいる新人だよ、うん、そうですね、うん、が今竹加え、ね、竹加えたまま相当よだれが出てます。ずっと竹加えてますから。ペン加えようとしなくていいから大丈夫ですよ。本当に大丈夫です。いちいちなんかしようとするんで。いいですね、本当素晴らしい子がまた入ってきてくれました、ね、服を着ろ早くバカ。しっかり着てます。ちゃんとワイシャツ着てますから、皮膚に押しピンを刺すな。刺さない刺さない。どんな芸やそれ、見せんな本番。芸人ではないです、真面目な男の子です。なんで右手にザリガニ持ってんだよ。何帰りなんですか。どう、夏休みの小学生でもないですよ。パンを食うな、パンを。お腹減ってる。痛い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 じゃない。ザリガニどうしてんだっつって。そこまで来るとちょっと見たいですね。今後が楽しみですが。はい。続いて、はい、ラジオネーム、しののめのご隠居さんです。はいはい。横山さんの問題。うん、後に、その大学生の中のカップルの結婚式の司会をすることになったのではないでしょうか。ああ、司会はしてないね。司会してない。でも、なんかその大学生の一番楽しい時期を一緒に過ごした。うん、まあ、くっついたり離れたりはあれど、はい、その後いい感じに、付き合い続けたならば、うん、結婚っていうことも当然ありえますよね。あるよね。ねえ。だってほんと 10代20人いたんだよ。だから言いかけたけど、今3人しかいないじゃん。ええええ、これがディレクターとかプロデューサーとか、ディレクターが3人ぐらいいて、プロデューサーがいて、で大学生スタッフがいるから、はい、で全員出社なんだよ。はい。だから20人とか25人ぐらいで番組作ってるんだよ。すごいことですよね。すごかったよ。ねえ。でそれが当たり前だったんだよ。はい。うん、でスタジオの中にもいつも誰かがいてさ、うんうん、そのファックスをどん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 こう差し出してくれたりとか、お茶を入れ替えてくれたりとか、はい、食べもしないさ、なんかブルボンルマンドこうなんか袋開けてくれたりとか、なんか介護されてんじゃないかと思うぐらいすごいいろんなことしてもらってたのね。うんうんうん、でそれがどんどんスタッフが少しずつ減り少しずつ減り、で最終的にあここまで来たかとかと思ったのは、はい、スタジオの中に誰もいなくなった時だよね。あそうですよね、うん、今横山さんと私だけですもんね。そうだって御前様の中でさ、メールをこうやって仕分けてくれるディレクターが中にいて、あとはジャパネットとかラジオショッピングとかが昔はアナウンサーが安いとかいいとか言っちゃいけないって言われてたから、ショッピングキャスターが必ず来てたんだよ。はい、そうですよね。あ、だから絶対安いって言っちゃダメですとかって言われてて、むちゃくちゃ言われてたけど、ある日ガンガンに言い出してるの、安ーとか。今もそうですよね。ジャパネットの中でもいろんな歌歌ったりとかね、してますもんね。こんな自由だったかな、この枠みたいな。作り方変わったもんね。はい。続いて、ラジオネーム、片言の広島弁さんです。はい。オーディションの大学生の皆さんの
お子さんが御前様様のリスナーになり、横山詣でに来ることが増えたなぁと感じているのではないですか。ああ確かになぁ、もう30年も経てばそうなるよね、うん、そうですよね。なんか親も聞いてて僕も聞いてますって言ってくれる人とかはいますよね、うんはい、だってその時のスタッフが今50歳になりてたんだよね。おお、まあそうですよね、横山さんと近い方々ですもんね、うんもうすごいよ。だって僕は18とか20とかの時にこっちが25で付き合っててさ、でこっちが55になってて、50ですって言われた時に、はい、年取ったなお前と思うけど、いや俺もねって思うんだよ相手も思われてるでしょ、ね、同じこと。そうだよね心の中は変わってないんだけど、だって俺よりハゲてるんだけど、お前先生みたいって思って皆さん若々しいですきっと。続いて、はい、ラジオネームメルさんです。うん、みんな名刺などに書いてある役職や肩書きが横山さんより上になっていると久々に再会した時に思ったのではないですか。あ、もう間違いないですよ。だって50だもん、はい、だって俺55歳の平社員って 100% これ人事部に言いますけど 100% ないよね。だって普通に上げていってももっと上がるわ、そのいわゆる 年式だけで言っても、はいはいはい、年功序列で、なんで俺の上だけに壁があるなぜなのかと、うんうんうん、それあれみんな座ってくる、俺の壁が上に天井があるよねと思ってくるからね。そうですよね。私もタクシーに乗った時に運転手さんが開口一番、はい、RCC の河村さんですよね、はいはい、横山さんあの年で平社員なんですねって言ってしみじみおっしゃってて、だってさ一個下よ俺の、はい、俺の後輩たちが今取締役いるんだよそんなのあんのかよって、お前ら何したって思うよ、ね、そうですね。やっぱでも偉い人にはお中元お歳暮とかしなきゃいけないんだよね、やっぱね。いやそうなんだ。とあと挨拶しなきゃいけないことに初めて気づいた今、うん、上の人間には挨拶しなくていいと思って、向こうがするまではしなくていいと思ってだからですよ、気づかんかった遅い55遅い、今年の誕生日に気づいたハッピーバースデーよかった、ありがとうあと5年、定年まで頑張るぞそうですね。続いてラジオネーム恋丸さんです。はい、30年前面接で最後まで残した大学生たちがみんな辞退をしてしまった。いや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 、もうキラッキラしてたもん、うん、だって入りたいって言ってオーディション受けに来てんだからさ、はいはいはい、うん、そうですよね、うん、大人気番組ですもんね、はい、続いてじゃあこれ最後です、はい、ロナウジーニャさんです。オーディションのスタッフもしくは落ちてしまった人が後から入社をして後輩になったではないでしょうか。あーはないけど、うん、少なくとも当時その10人10人で20人はい行って、それが3年間続くわけよ。だから3代にわたるわけよ。はい。たら合計で言うと60人ぐらいいるでしょ。はい。ね、十何人放送業界にいるよ。おお。でもやっぱその時に放送業界でアルバイトをされてたりとかすると、うんうんうん、ちょっとそういうところにね、はい、知識も深くなりますもんね。うん、でも人生変えちゃったなと思うよやっぱり。本当だったら普通の就職先だったはずなのに、はい、あこっち側に引っ張り込んじゃった。だから面白いとこだけを、その享受したからさ、ああ入ってから大変だっただろうなとか、ちょっと合わす顔ないなと思うところもやっぱあるのはあるよね、うん、でもその時の自分がね、はいはい、来てくれてることですからね。そうだね。さあそれでは正解の発表です、はい、横山さんは重慶キャンパススタジオで30年前にオーディションの審査員をしました、うん、その時に今思うとああまさかねと思ったことがあります、はい、思うことがあります、うん、それは一体何でしょうか。はい、よりどりみどり、はい、どの大学生でもどの受験生でも選んでください、はい、ってなった時にお前って言って選んだ男性スタッフの中の一人がメガマック森下ザ横山裕二賞のディレクターなんですよ、はい、でそいつと未だに番組をしているっていう、こんななんのかって思うし、うん、今町自慢ラジオ新番組始めてる、はいはい、あれのディレクターは重慶キャンパススタジオのリスナーだったんだからね、はい、ただこんなことがあるって今自分がやってる番組のよ、はい、2つの番組が、うん、1人は大学生スタッフだった子、1人はリスナーだった子と働いてんだよ、そうです
ですね。だってその時、うん、ね、こんなに長いお付き合いになるとも思ってないでしょうし、ね、何が太いご縁になったりとか、つながっていくかって分かんないですよね。私も分かんないです、うんうん、だから目の前の一人お一人お一人を大事にしていかないとね、はい、うん、今俺はなんかこう会社の話とか人間の話してたけど、河村は恋愛の話に、いやちょっと思ったんですよ、すり替えたよね今ね。そうなんです、私もこう喋、うん、りながらご縁がどうのって言ってて、ね、ピンクムーンが今頭の中にこうよぎってなんか私なんかどうしてもこれ恋愛のなんか話したくなってんなっていう。そうだよね、今口が恋愛になってるよね。いやそうなんですよ、うんうん、なんかおかしいなと思って。それエブリバディ淵上だからねどういうこと、どういうか、あ、淵上ちゃんですか、うん、もう常に口から出ることは恋愛のこと常に可愛いですね、うん、本当にそういうお年頃ですはい、ということで、正解はその時にこの人と選んだ人がメガマック森下さん、はい、ということで、うん、未だにお仕事を一緒にしている。はい、キャーキャー、メガマック森下と仕事をしているというところまで書いた方が3人、はい、でもその3人のうちの2人は住所とか書いてない、はい、ラジオネームしか書いてないから、はい、1人だけ全部書いてるから、はい、その1人に当たるってこと。はい、でそしてあとその時の人と一緒にお仕事をしていると答えてくださった方がまた一定数いらっしゃるということですので、はい、じゃあ今日はその3人、そのうち3人の方に、はい、富士山自慢イカ姿フライゴールド6枚入り10袋をプレゼントします。当選者は番組のエンディングで発表します。今日もたくさんありがとうございました。スポーツ一直線思い出した聞き直さなくても思い出しました。今 CM 中に一生懸命、あれですかね、これですかね、みんなです、河村が、はい、これじゃないですか、ワード、これじゃないですか、このワードじゃないですか、このワードじゃないですか、でリスナーの、うん、ハラボーからも、はい、あれバカなリスナーが何もわからないふりをして聞いてくるから膨らまそうとしたじゃないですか、いやでも近いところに近いところに、でもなんか言葉尻ですよねとかって言って、それみたいなタイムフリー、まあ来週の金曜日話します、1週間ももっと早く出演されるじゃないですかスポーツ、はい、ですけども、プロ野球は昨日セパ両リーグ合わせて4試合が行われました、はい、セリーグ東京ドームの巨人対広島は8対4で巨人が勝ちました、はい、広島は中10日で先発した遠藤が巨人の岡本とウォーカーにホームランを浴びるなど4回までに6点を奪われましたよということで1勝2敗となってしまいましたけども、まああれですよ、いつも言いますが、夏オールスターを迎えるまでに5割であれば優勝戦線にちゃんと残っていますということと、はい、あとは皆さんの日常の生活と全く一緒なんですけども、貯金は使うためにありますっていうことです、だから貯金をずっと溜め込んでいてもなんてことない、だって勝ち続けなきゃいけないから、そうすると若い選手使いにくくなったりとかするじゃない、はい、だけど負けるってことはやっぱり今の現状変えなきゃいけないってなるから、打線を組み替えるとか、はい、ポジション入れ替えてみるとか、うん、例えば田中とかが、まさかレギュラーじゃなくなるなんてみたいな感じだけど使ってみるとか、いろんなことが始まるわけじゃない、はい、でそういうの見ると、いやいや負けたからこそこういうことができますよってことがいっぱいあって、それはなんでできるかっていうと貯金があるからですって、はい、そうですよね、はい、チャレンジがいろいろできるってことですよね。そうなんです、だから使うために貯金があるので、勝ってる時のことで負けてることに語ると、だって今調子が悪いわけじゃんって思うし、相手が強いわけじゃんって思うので、何かを変えるのか変えないのかっていうことも含めて貯金は使う、はい、でただ5割を切ると赤字になっちゃうから、赤字になると早く一刻も早くその5割に戻さなきゃいけないんだけど、戻すのは大変と思うから、はい、使う時にわーっと使って早くその微調整をしていって、はい、またちょっと貯金をしていってまた使えるようにしとくっていうことが大事だと思うので、使わない貯金をずっと続けられて優勝するけど、そう簡単なものではないので、今この貯金があるのは開幕ダッシュがあったからっていうことなので、じゃんじゃん使っていただいて、はい、優勝戦線は5割までは大丈夫ですよと思うので安心していただければと思います。映画音楽コーナー、このコーナーは軽文社の提供でお送りします。映画好きの皆さん大変長らくお待たせをしました。今週も横山裕二と川村彩奈の2人が
映画の素晴らしさを皆さんにお伝えしてまいります。まずは蔦屋鶏文社による最新のレンタル DVD ランキングです。10位星の王子ニューヨークへ行く2、9位映画クレヨンしんちゃん謎めき花の天かす学園、8位007ノータイムトゥーダイ、7位老後の資金がありません、6位キャッシュトラック、5位ドライブマイカーインターナショナル版、4位そしてバトンは渡された、3位マスカレードナイト、2位ベノムレッドゼアビーカーネージ、そして今週の第1位は初登場です、竜とそばかすの姫。以上蔦屋鶏文社による最新のレンタル DVD ランキングご紹介しました。さあ今週は古典落語居残り左平次をベースに様々な古典落語を織り交ぜ江戸の色町で繰り広げられる騒動を描いた今から65年前、1957年公開の日本映画幕末太陽伝のご紹介です。では川村絵奈による赤ん坊でもわかる1分間くらいのストーリー紹介です。時は幕末文久2年、東海道品川宿の相模屋という遊郭へ出かけた左平次は感情を気にする仲間を尻目に飲めや歌への大騒ぎを始めます。しかしこの男なんと懐には一銭も持ち合わせていませんでした。居残りと称して相模屋に居ついてしまった左平次は持ち前の機転で遊女や客たちのトラブルを次々と解決していきます。遊郭に出入りする高杉晋作らとも交友を紡ぎ乱世を軽やかに渡り歩くのでした。はい、ということでまあ日本映画史に残る、はい、コメディ映画なんですよ、はい、でフランキー酒井さんが主演出ていらっしゃって、はい、石原裕次郎さんとか出ていて、まあ、うん、オールスターキャストで、まあ小気味テンポいい、はい、でもものすごい洒落てんだよね、映像の撮り方とかが、で監督が川島裕三さんって言って、で45歳でお亡くなりになってて、で病気をずっと患ってらっしゃったけど喜劇を撮ることがもうとにかくうまくって、しかもなんかシティ派、なんかこうシティポップみたいな感じの作品作りがあって、はい、音楽も楽しいし、はい、映像もワクワクするし、うん、でもオールスターどんどん出てくるしみたいな感じでしたけども、どうですか65年前の映画。そうなんですよ、はい、だからなんか一番びっくりしたのは石原裕次郎さんが、うん、もうなんか肌ツヤとかもその青年感がすごくあってちょっと太ってますみたいな感じなんだよね。そうです、なんかふくよか で、うん、でやっぱ目力あのこう目尻というかシャキーンとしててすごって思ったことと、あとそのセリフもすごい早口で、うん、はい、セリフっていうよりも落語を聞いてるみたいな気もしましたし、はいはい、うん、あとはこの作品を演じられているキャストの皆さんってものすごく体力がいるんじゃないかなって思うくらい、うん、確かにね、ちょっと陶器時代の動きみたいな動きをされるからね、うん、はい、その動きも一つ一つこう、うん、コメディチックでダイナミックで大きくて、はい、だから一つ一つのシーン撮った後ぐったりするんじゃないかなって思うぐらい、うん、でもとにかくエネルギッシュでパワフルで、はい、ギュッと生き生き感が詰まってました、はいはい、これ石原裕次郎さんがね、いわゆる太陽族みたいな状況でチヤホヤされてる時に裕次郎で撮ってくれって言われたけど、その川島裕三さんっていう方は変わった方っていうかさ、粋な方なので裕次郎目立たすためにリリー・フランキーじゃないや、リリー・ロンギじゃない、フランキー酒井を主役にしとこうよ って、はい、当時大人気だからさ、カラマスターが美味しいよみたいな、ああいうプロデュース的なこともできて、でも常に上との圧力はあったらしくって、はい、だけど、まあ、この幕末太陽伝なんかは日本映画史に残るって言われるし、うん、今見てもそれこそ、ね、うまいなと思うし、洒落てるなと思うし、うん、でこの川島裕三さんという方は生きてることは恥ずかしいことですっていう名言を残して亡くなったんだけど、はい、給料が1万円だった時代に飲み代を50万使ってたっつって、すごい。で給料が1万円の時代に5万円のスーツをずっと助監督だけど着てたっていうぐらいの粋な人なんだよね。すごい。じゃあもうとにかく、うん、その
く自分の中でこうシャキンとするというか、はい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 、裏で大変な思いをしながらも表では、うん、はい、そうです、ある意味いい意味で見栄を張るというか、かっこいいんですよ。だから武士は食わねど高楊枝みたいなことをずっとやり続けていた、いわゆるザ活動家、はい、でその生きさが作品にも全部生きていて、細々した所作とかね、はい、その金の使い方とか、振る舞いとかみたいな、いわゆる世相風俗みたいなものを作品の中にしっかり入れているので、だから舞台は品川から現代からバーッと始まったりとかするけど、なんか時代劇になってあそこが今こうだからねみたいなこともしっかりと見せてくださっていて、はい、いわゆるこう社会史風俗史みたいなことを作品にうまく入れていかれた方なんだなと思いますね。あと後半30分ぐらいですけど、いろんなこうショートストーリーがあって、うんうん、それがこう一気につながっていって、はい、エンディングに向かうことも、うん、かなり見応えもありましたよね。そうね、ちょっとあの騙されたと思ってぜひぜひご覧になっていただければと思います、はい、今日は1957年今から65年前に公開されました日本映画幕末太陽伝のご紹介でした。いやー、映画って本当にいいもんですね。さてさて、今日は軽自動車の新車未使用車中古車の販売店K マーケットなどを運営する新沢グループの新沢良二社長にスタジオにお越しいただいています。社長、今日もありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。本日もボックスティッシュ持ってきました。どうぞ今日もよろしくお願いいたします。お金ちょうだい。シンプル。シンプルですね。シンプルかつストレートです。髪くれるならお金ちょうだい。もうちょっとなんかないですか。そうなりますね、お付き合い長くなったでしょ。だってそうです、ラジオ CM 始めてもう何年ですか。いやもう5、6、まあ、は最低でもなると思う。最低でもだよね。なります、なります。もっとなってるよね、きっとね。なってますね。うん、多分なってますね。うんうん、それ考えたらもう、そうですよ、もうね、もらったもん今までボックス選手だけだからね。いやーね、ほんと多分壁ができるぐらいいただきましたよね。うん、そうだよね、うん、ティッシュ数万円、何十万分持ってきてますよ。でも確かにね、あ、一回釣った魚をもらったこと。ああとガスバーナー付き。いや本当に至れり尽くせりで細やかな、そうだね、細やかな方です。はい、そんな至れり尽くせり細やかな新沢社長、はい、おすすめの目玉車のご紹介をお願いしたいですけど、はい、今日は廿日市の中古の軽自動車39万8000円専門店 K マーケットの目玉車をご紹介します。はい、ただいま在庫代理処分市を開催中で19万8000円、29万8000円、39万8000円という金額で目玉車をご用意しております。はい、これチラシを拝見しておりますが、はい、キャロルとかミライースとかデイズとか本当に注目車たくさんありますね。うん、はい、そうなんです。その中からご紹介する私の一押しの目玉車は、車両本体価格税込み39万8000円のスズキワゴン R です。はい。平成26年式で色は人気のブラック、走行距離は5万3000キロ、ETC や運転席シートヒーターなど装備も充実しています。はい、これワゴン R も写真を見てみると、室内もほんとピッカピカですよね。うんうん、はい、そうなんです。とっても綺麗なお車ですので、とってもおすすめです。はい。はい、まあ在庫の数っていうのとね、目玉車の数も半端ないと思いますんで、ではその廿日市の K マーケットの場所のご紹介をお願いします。はい、広島市内からですと国道2号線沿いです。宮島を過ぎて10分くらい走っていただいたら、ホテル夢の国を過ぎて JR 大野浦駅の前を通り、もみじ庵住の山田屋さんの斜め前になります。はい、K マーケットという緑色の看板が目印です。はい、それでは中古の軽自動車39万8000円専門店 K マーケットの電話番号です。0829-30-7225 0829-30-7225 です。新しい軽自動車を探されている方は、新車未使用車専門の K マーケット大竹店もよろしくお願いいたします。はい、また毎週金曜日お昼11時55分から放送の新沢良二の釣りラジオ、本日の放送もタイを釣りに行ったお話です。うん、ぜひお聞きくださいね。はい、そして釣りの様子は YouTube でも公開中です。新沢良二の釣りチューブもよろしくお願いいたします。はい、広島のメディア王ですからね。ありがとうございます。認めちゃいました。本当です。どんどんその気になって。ちょっと嬉しそうな顔。でもどうなんですかこれ、その大処分市って名乗ってるけど、はい、4月っていう春っていうのは車はどうなんですか、はい、動き方は。ちょっと例年と違ってですね、4月が結構動いてます。うん、例年こう落ちるんですけど。なんでですか。今年は多分3月とか2月の需要がそのままこう持ち越している、はい、でやっぱり車の需要がやっぱり乗り物じゃなくて、うん、はい、車に乗って通勤される方がっていうのが増えてると思うので、はあ、全体的に需要は増えてると思います。それやっぱコロナだから人との接触を避けたいとか、あ、絶対そうです。はい、
あれは半導体がないですとかで中古車があんまり実は今ないですとかってよく言うじゃないですか、はい、あれはどうなんですか。だからたくさんあった時期に、うん、だから今あのバックヤードの方にもまだ300台ぐらい置いてあるんですよ、はい、あれってことはないってことはニーザーグループが買い占めてるってことだ。今買い占めましたいやそうなの、はい、あららら、たくさんあります。だからまあお金がたくさんあるからね。お金はないです。車はいっぱいある。借金はありますけどお金はない。いや借金があるしか YouTube やってゲラゲラ笑ってないよ。すいません。すいません。車のことね、見慣れてやっぱすごくこう敏腕な雰囲気を感じますね。あとなんかほら灯油とかさ、はい、原油とかさ、はい、ああいったものが不足してくるとさ、はい、紙とか曲がるじゃん。だからティッシュも買い占めてるからね。ああ。先見の目。ありがとうございます。ということで、はい、行くだけでもティッシュを配ってくださるんですよね。はい、もちろんです。なのでぜひ皆さん K マーケット足を運んでください。今日は軽自動車の新車未使用車中古車の販売店 K マーケットなどを運営するニーザグループの新沢良二社長にお越しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。午前様さあラジオカーの登場ですけども、今日は宮本ゆきですけども、どこにいるでしょうか。宮本ちゃん、はい、おはようございます。おはようございま す。この時間は広島市中区船入南にある音羽屋さんにお邪魔しています、はい、店内にはお客様から預かったお仏壇がずらっと並んでいます、うん、音羽屋さんは仏壇の洗浄と修復が専門のお店です。今日もですね、代表の山形俊二さんにお話を伺います。山形さん、おはようございます。はい、おはようございます。よろしくお願いいたします。山形さん、午前様様の今週のテーマがよりどり緑ですが、はい、何かありますか。よりどり緑、はい、あ、この前ですね、あの間取りをちょっと見ることがあってですね、はい、あの子供部屋がこうあったんですけど、それでちょっと横取りさせてもらったんですよ。間取り横取り、いえいえいえ、横取り間取り、え、間取り横取り、いやいや、横取り間取り、間取り横取り、よりどり緑、うーん、Gマガジン、よっしゃ、嫌な予感しかしなかったよね。確かに間取りの時点でちょっとね、物を感じました。じゃあ気合が入ったところで、何回練習したいんやって、素晴らしい、息ぴったりでした。でも本編に参りましょう、はい、はい、店内にはもう分解されたお仏壇がずらっと並んでいますけれど、山形さん、最近はどのようなお問い合わせが多いですか。はい、リフォームや建て替えの時のお仏壇の一時預かりや、ご実家からお仏壇を譲り受けるご相談が多いです。いや、確かにそのような場合どうすればいいか分かりませんよね。そうですね、ご相談いただいた、いただき直接お仏壇を点検させてもらうんですけど、その際に多いのがカビの問題なんです、はい、こちらのこの仏具の一部をご覧ください。確かに表面が白く曇ったようになってますけど、はい、これもしかして一面全部カビですか。そうなんです、これ全部カビで、はい、お仏壇そのものがですね、湿気が多い場所に置いてあって、はい、このようにカビが表面に出ていると奥にも必ず生えています、はい、お仏壇本体は丁寧に分解して専用の磨き剤を使って傷をつけることなくきれいにカビを取り除くことができます。なるほど。で、実際にちょっとやってみましょう、はい、大きな歯磨き粉みたいなチューブから、うん、これが磨き剤ですね。そうですね、はい、でここの辺をじゃあ磨きますね、はい、おー、すごい、何回かこすってるともう白くくすんでたところが真っ黒でツヤツヤのピッカピカになりました。はい、このように根こそぎカビを取り除いて本来の輝きを取り戻した後、リフォームや建て替えが終わった新居へ設置、はい、受けるお仏壇のお手伝いをさせてもらっています。山形さん、これからの季節何か気をつけていた方が良いことってありますか。そうですね、あのカビは比較的見つけやすい症状の一つで、湿気の多い梅雨の時期が来る前にご自宅のお仏壇の引き出しを開けて確認してみてください、はい、またカビはですね、大切なお仏壇にも衛生的にも良くないので早めに対処されるのを勧めています。分かりました。状態が気になるなっていう方はどうすればいいですか。はい、そんな時はお電話ください。まずはお仏壇の状態を直接点検させてもらっております。で、今なら広島県内無料で点検にお伺いしておりまして、はい、その時見積もりのご相談いただいた方にはこちらのお掃除セットをプレゼントしてます。はい、それでは音羽屋さんのお問い合わせ先をお伝えします。電話番号が 082-231-3721 082-231-3721 です。 RCC ラジオを聞いたとお伝えください。
またホームページは仏壇音羽屋と検索してみてください。はい、よろしくお願いします。この時間はお仏壇の洗浄と修復が専門のお店音羽屋の代表山形俊二さんにお話を伺いました。山形さん、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。スタジオにお返しします。返さないでください。山形さん、はい、山形さんなんかあれだったでしょ、はい、経済レポートかなんかに、はい、おラジオのこと返したでしょ。そうなんです、ラジオのこと、はいね、もうこのラジオのおかげで音は成り立っておりますので、はい、何をおっしゃいますか。さっきだってさ、新沢良治がさ、はい、なんかちょっと押してすいませんとかつって、うん、って言ったら、大丈夫ですよ、この後音羽屋ですからって言って、もうメディア王にはかないません。いやいや、でもやっぱラジオっていうメディアは新鮮だなっていうか、はい、根強いなみたいな感じはあったんですか。ありますね、うん、まあ、自分自身もそうですし、結構広島の方は特に本当この御前様様をほとんどの方が聞いてらっしゃるんだなっていうのを、はい、嬉しいです。なんかお会いできて嬉しいですみたいな感じで言われるので、ちょっと勘違いし始めて、ウージーマガジンですってやっぱ言うの。あ、言われます、あれ面白いって言われます。本当面白くないのね。あ、そうなんですか。気づいてなかった。またぜひ、はい、登場お待ちしてますんで、はい、よろしくお願いします。今日もありがとうございました。ありがとうございました。ラジオカーは宮本ゆきでした。でんでん虫さんが、はい、野良猫が子猫を産んでいました、うん、2匹いました、はい、春を感じます。あ、野良猫ってなんで野良猫って言われなきゃいけないかと、ですね、野良猫そんな言うんだったらあなたは野良人間でしょみたいな言われてもさ、野良猫側が分かんないって言うんだけど、野良ってつけられて嫌じゃん、なんか、ああね、午前様様。さあ、11時になりました。午前様様 RCC の第2スタジオからお送りしています。はい、ラジオネームへさかのプリンセスさんがですね、うん、この前知り合いから大きな新玉ねぎをいただきました。おい、牛丼やマリネにして食べようかなと思っています、うん、特にサーモンと新玉ねぎを漬け込むマリネは最高で、うん、私の大好物です。暑くなってくると冷たくてさっぱりしたものが食べたくなるんですよね、うん、なんか新玉ねぎって小ぶりな気がするけどね、はい、そうですよね、うん、思うんです私も。大きいっつってたね、大きい新玉ねぎ、ね、小ぶりなのがいっぱい入ってるイメージ、ね、あれなんだろう、味が雑なんだろうね。なんでそんな嫌なこと言うんですか。そんなわけないですよ、甘みがギュッてなってます。ちっちゃいのって本当はもっと美味しいマリネができたかもしれない、ね、いやいや、そんなことないです、うん、大きなのは大きなので、うん、きっと多分スイカぐらいあったっ。大きすぎる。大きいのをいただきまして。何でしょう。シュークリーム。わあ。とこれ河村さんにアポロチョコをあげてください。ありがとうございます。しかも私が大好きなアニメのキャラクターが。ありがとうございます。横山さん、ちょっとビール、中根さんの日に、中根さんばっかビールだったから、横山さんビール持ってきましたっつって、はい、冷えてる、ありがとうって、あ、これね、家から持ってきたんです。え、自分が飲むはずのビールを横山さんにってこと。あら、もう愛が本当に深い方ですね。本当申し訳ない。あ、買ってきてくれたんだ。だって冷えてるもんって。いや、違うんですよ、うちの冷蔵庫から。いや、もうそれ大丈夫。もうさ、いいよ、手ぶらでいいよ、つって。うん。ね、奥様とかが、あれ、ビールが5本ぐらいないんだけど、うん、ってなっちゃったらもうね、夫婦喧嘩の種とかになってしまうかもしれないですから。まあ、手でブラジャーの意味で手ぶらですけどね。どうするんですか、そういう格好の人ばっかりが RCC の玄関に並んだりとかしたら。もうそれはそれで面白くないですか。面白い。どうせお堀に落とされるわけですから。裸で着といた、もう水着で来るぐらいの。どうしよう、喫煙所のとこに、ブリーフの人とか水着の人とかばっかり。いやいやいや、もう光景が想像できないです、はい、うん、いやでもね、はい、やっぱほら水っていうのは、潤いをくれたりもはい、しますし、はい、あと水が良ければ体内に入れる時にもやっぱ体を喜んでくれるっていうことだってするの で、ね、大切なものじゃないですか、はい、そんな今日は水の話をババちゃんがしてくれるということなので、早速いきましょう。ジャパネット高田ラジオショッピング、ババさん、水のことなら何でもお尋ねになってください。みずみずしいトークをよろしくお願いします。もう今日はピチピチのトークでお届けしたいと思いますので、なるほど、よろしくお願いいたします、はい、今日はその水のご紹介でございまして、うん、富士山の天然水、はい、
富士山というのは世界遺産の山で有名ですけれどもね、うん、そこで取れるお水というのはまあナチュラルミネラルウォーター、美味しいお水で有名なんですよ、はい、硬水か軟水かといったら軟水の方でございます。なるほど、はい、柔らかい口当たりのね、本当に体の中にこうスーッと染み込んでいくような、うん、そういうお水をお届けしましょうっていうのが今日のショッピングでございます。ちょっととろっとした感じよね。とろなんか軟水でちょっととろっとした感じですよね、まあ、若干ですね、ぐいぐいっと飲んでいただきますけどね、はい、そうなんですよ。そのお水をさあ皆さんお届けする形でございます、うん、これねもちろんペットボトルに詰めてお届けもできたんですけど、そうなったらね冷蔵庫の中場所取りますでしょ、うん、ビールも冷やして横山桃に持っていかなきゃいけないから、そうです、本当そうですよ、ね、そう冷蔵庫の中できるだけ開けといてください、うんね、そして飲み終わった後ペットボトルはねゴミもかさばるんです、はい、だからジャパネットからのご提案はウォーターサーバーをご自宅に置いてくださいと。おしゃれ、こういうご提案今多いですよね。そうなんですよ、憧れ、そうなんですね。ボタンを押すだけでいつでも冷たいお水が飲めます、うん、ボタンを押すだけでいつでも熱々のお湯も楽しんでいただくことができちゃいます、はい、うん、便利ですよこのねウォーターサーバーのある生活。そうだよね、そうなんです。ただただ皆さんウォーターサーバーの機械買ってくださいって言われても、うん、あの機械がまず高そうじゃないですか、はい、ね、でも今回のご提案はウォーターサーバーはただです、うん、無料で置いていただけます。これ無料レンタルなんですね、はいはい、だから3年でも4年でも5年でもずっとただで置いていただけます、はい、じゃあどこに料金が発生するかと言いましたら、うん、上の方にポンと設置していただくタンク、これ 9.5 リットルのタンクでお届けしますんで、はい、このお水代だけなんです、うん、これ最低3本から始めていただけますので、はい、3本コースの場合の月額料金、うん、全部込み込みの3980円なんですよ。なるほど、これ消費税も込みだし送料も無料になってますよ。なるほど、本当に3980円だけ、うんうんうん、ただねこれパッと聞いてん高いのか安いのかピンとこないんで、うん、500ミリのペットボトルに換算し直してみますね、はい、だいたい自販機で500ミリのお水って100円とか110円しますね。高いのだと120円ぐらいですよね、そうです、そうです。これで換算でいくと1本70円という計算になります。なるほど、意外にお手軽でしょ、うんうんうん、これでウォーターサーバーから飲んでいただけるわけですから、だって組んでいったらもうその段階で、うん、半額ぐらいになってるってことですね。そうです、そうです、はあはあね、安いんですよ、うん、こう考えたらね。ただ皆さんここからが大事なポイントですよ、はい、2月から走ってきましたキャンペーン、うん、いよいよ明日までとなりました、はい、午前様様ではもう今日が最後、はい、この4月23日までにお申し込みいただきますと、はい、お水代金最初の2ヶ月間、うん、無料にさせていただきます。最初の2ヶ月無料、そうです。だからこの4月中にお申し込みいただきますと、うん、5月に届くお水がただです、はい、6月に届くお水もただです。ただ7月に初めて料金払ってくださいね、3ヶ月目、うんうんうん、で4ヶ月目以降は本数変えられます、はい、そうだから3本でもちろん始めるのもいいんですけど、うんうん、せっかくただなんで、はい、最初6本とか8本、はいはい、なんだったら10本、はい、最大10本までいけますからね、うんうん、10本で始めていただいても5月の10本がただ、うん、6月の10本もただ、7月に初めて10本分払ってくださいね、はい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 、1万円ちょっとです。で8月は3本に減らせますので、そうか4ヶ月目になったら変えられる、そう変えられますから、だったらこの2ヶ月無料をご利用いただいて、うん、最初にちょっと多めに備蓄をなさいませんかと、うん、ああそうか、こういうご提案なんですよ、ですよね、あとね、そうなんですね、だからあとはゆっくり飲んでいただいたらいいわけなんですよね、うんうんうん、そうだからこの2ヶ月無料が適用されるのがいよいよ明日までということになりましたんで、ほう今日は皆さんご注文逃しのないようにお願いいたします、うん、で今回のキャンペーンさらにですねちょっとこだわりがありまして、はい、せっかくお家でねウォーターサーバーで美味しいお水が飲めるんだったら外でも飲んでいただきたいじゃないですか、はい、外で自販機で買ったら何にもなりませんので、はい、外に持ち運びの便利なタンブラー、これセットで2本お付けします。これ象印さんのタンブラーなんで、うん、保温力抜群なんですよ。そうか、冷たいものは冷たいままね、品質保証付きだねもうね、そうです、象印って段階でね、そうです、そうです、これだからもう持ち運びに便利なんで、うん、学校にねお子さん持たせてあげるときにも便利だし、お父さんお弁当と一緒に持たせてあげるのにも便利だし、うん、だからこれ2本付けますんで、はい、これが付くのもいよいよ
明日までということになりました、はいね、なのでこの2ヶ月無料でウォーターサーバーのある生活、ちょっとねリッチな感じさえもね、うんうん、与えてくる、ちょっとセレブ感といいますかね、そうだね、いいんですよこのウォーターサーバー、おしゃれだし、そうまたねジャパネットのウォーターサーバースタイリッシュなんですよ、うんはい、そうだね、これね黒と白からお選びいただいて、床に直接置くタイプと、はい、それからテーブルとかカウンターの上に置いていただけるタイプ、うん、2種類の中からお選びいただくことができます、はい、で今人気なのがこのカウンタータイプ、ね、例えばカウンタータイプなんで、あの書斎の、ね、デスクの上に置いとくとかもありなんですよね、私こっちがいいです、ね、卓上タイプ、そうなんです、一人暮らしなんで床置き、ね、あんまりスペースないので、うん、一人暮らしは、なるほどね、今ほらテレワークなさる方も多いので、ね、その仕事しながらね合間にちょこちょこお水を飲みたいっていう方はこのデスクに置ける卓上タイプというのが人気なんですよね、これどのぐらいのスペースがあったら、うんはいはい、まずは床置きタイプが置けて卓上はどうなんですか、目安としてはね、うん、これ置いていただく幅、設置幅は同じです、はい、A4 用紙の幅があれば大体置いていただけます、 A4 か、そうそう、だから新聞四つ折りぐらいのね、ほうほうほう、折りたたんだサイズのスペースが確保できたらその場所に置いていただけますので、そんなもんなんだ、そうなんですよ、ものすごくシュッとね細いんですよね、はい、でだからお水をね置いていただく、そのスペースだけ確保していただいたら、うん、ストックヤードだけ確保お願いしますね、はい、これで2ヶ月無料が明日まで適用されますので、はい、ぜひぜひ皆さんこの機会にフリーダイヤル 0120-441-555 番 0120-441-555 番でお電話お待ちしております、はい、ラジオネーム12のっていう人からね、はいはい、ジャパラジの番組を全国いろいろ聞いてきましたが、小泉様様こんなに面白いジャパラジは他にありません、うん、特に馬場さんの時はすごく面白いです、うん、本当ですか、馬場さんに脅されてジャパラジにも電話しようかと思ったぐらいです、脅されてじゃない勧められてとかねおっしゃってください、言葉、ね、何してたの、休んでたけど、休みの日はですね社内の会議ですね、ほぼね、いろんな会議にね顔出さなきゃいけないんですよ、やっぱりもうそう、いや人気者じゃないんです、しがないね、なんかこうねやっぱサラリーマンですからね、中間管理職っていう言い方もありますけど、ほらね、まあ中間管理職はでも会議しないとね、俺らみたいに平社員はしなくていいけどねこらそんなことないんですよ、どうするの週末は、週末はですね、いろいろ目白押しで社員のそれこそ結婚式に呼ばれてるので、どうも結婚式行きますね、なんかジャパネットネタとかあんの、うん、ありますよ、もちろんジャパネットネタでちょっと一ネタやってとかね、うん、言われてたりするので、あ、やっぱあんの、はい、ありますね、あ、ショッピング風にとか、ショッピング風にちょっとスピーチしたり、こんなお買い得の奥様いらっしゃらないよみたいな感じになるわけでしょ、PR 作ってね、値下げとかやめてくださいねすごい、行ってみたい、ありそうだよね、行ってみたい、めっちゃ楽しいですよ、楽しそう、で日曜日はちょっとね、あの娘婿を、うん、が一人韓国にね先に帰るんで、成田か成田の方まで送っていったりね、結構長いことじゃいらっしゃったんですね、そうなんですよ、滞在して、いました、ねえ、ね、だから2ヶ月ぐらいいましたね、そうか、そうこうやって話聞くと、うん、ババ家の様子がよく分かる本当脳内で描けちゃう、はい、いやいや、お疲れでしょうから、いい水飲んでくださいね、ありがとうございます、今日もありがとうございました、ありがとうございました、ジャパネット高田ラジオショッピング、今日は富士山の天然水のウォーターサーバー、これ1ヶ月2ヶ月無料ということなので、はい、気になる方はぜひ電話してください、うん、ババさんでした、ジャパネットジャパネット、夢のジャパネット高田、御前様会議その2、毎週さまざまなテーマでリスナーの皆さんと話し合いをするこのコーナー、今週はよりどり緑でお送りしています、はい、今日が最終日になりました、おい、ラジオネーム球児の母さんです、うん、初めてメールいたします、ありがとうございます、よりどり緑、明日は緑が眩しい野球場に息子の高校野球県大会の応援に行きます、はい、息子は外野手なので芝の上におります、うん、晴れた日はグラウンドの緑綺麗ですよね、はい、高校野球もラストイヤーになりました。
15歳で親元を離れ寮生活、めったに連絡してこない息子です、うん、グラウンドで元気に頑張っている姿を見ていつも安心しています、はい、さあ明日も仲間と共に楽しんでさらに勝ち上がってほしい、うん、早起きで行ってきます。へー、中学卒業して高校の時からもう寮か。ねえ、これ私もなんか読みながら、うん、なんか15年間だけしか一緒にいられなかったんだなって思うと、うんうん、はあ、そうか、短いなぁと思いました。で、昨日その話をしてたのよ、ね、番組終わってから、その親がさ、はい、その子供に会えるっていうことと、うん、子供が親に会えるっていうのをさ、親元を離れるじゃない、はい、俺なんか18歳の時に離れたから、はい、で22歳まで大学生だったでしょ、で宮崎だけど福岡にいたでしょ、うん、でまあ年に1回が年に2回ぐらいだったよね、はい、会うのがね、で社会人になって広島来たじゃない、はい、だそれが1年に1回なって、時たま2年に1回とかになって、はい、一番会わなかった時は3年に1回とか会ってないんだよね、はい、でそれ考えたら、うん、もう100回もないんだよってぐらいしか会わないんだよ、はい、だから切ないねというか、うん、長くずっと一緒にいたような気がしたけど、はい、いやそんなでもなかったねとかって思うからね、うん、回数にすると少ないと思いますよね、うん、よくあるじゃん、なんかほら例えば今55歳じゃん、はい、たら80歳まで生きたとしましょうと、うんうん、だ時に1日3食食べますよ、これを日にちでかけるとあなたはもう何食しか食べられませんから、はい、大切に食べていきましょうねとかさ、うんうん、ああいうの聞くと確かになーってこう、はい、漠然としてたものが具体的な数字になった瞬間に、おーって思うよね思いますね、うん、人生の何分の1は睡眠ですって言われたら、あーそうそう、確かに多いとか、寝ている時に人間は2リットルの汗をかく、そうですね、具体的に私瞬間に思うよね、思います思います、うん、ね、データになると途端に身近に感じる、はい、ハッとするということです、うん、ラジオネームあんきもぽんちゃんさんです、はい、よりどりみどり、コロナ禍で遠方、遠くの方への旅行はなかなか難しいですが、うん、今一番行ってみたいところは東北の仙台です、はい、職場の同僚が感動的に美味しかったと言っていたずんだシェイクを飲んで、私もその感動を味わいたいです。ずんだシェイク、あ、そう俺ずんだがまずそんなでもないうん、まあ、独特の味わいですよね、うん、まあ、ある意味青臭さみたいなのがありますよね、はいはい、うん、でそれがシェイクになっているという、うん、ずんだ餅自体が若干の、はい、うんってこうなんか引っかかる感みたいなのがあるじゃんつぶっとしてるとかありますよね、うんうん、なんかだから多分そのシェイクにも、うん、だからシェイクもだけ飲んだらうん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 っつってってなるような気がする、ね、変なところに張り付いてるなずんだがずんだがあんだよみたいな。でもなんかその旅先でこれがめちゃくちゃ美味しかったってやたら熱弁をされたものって、うん、あんま美味しくないなって思う時あるんです、ね、あとさハードル上がってるから本当に美味しいものだったら全国的になってるよって思うんだよ。よくあのハンバーガーショップとかさ、はい、うん、復刻しましたよとか、ああ期間限定とかって、ありますね、今しか食べられませんっていうけど、はい、いや本当に美味しいんだったらず通年売るよねと思うからそんなでもないんだよねと思うんだよ。なんとかしてでもね、うん、売ろうとしますよね。よくあのテレビ番組もさ、はい、あの3月とかさ、9月とかになると、はいはい、あの本放送では使わなかった秘蔵映像かとか言って、それ本放送から漏れたってことが面白くなかったんだよねって思うんだよそうですね。あと総集編とかになると出演者の方がお休みを取っている時期だったりとかしますので、いろんな裏事情、 そして物はいいよという、そう、あのランチもシェフのお任せパスタって言った時にそれ在庫処分だからねっつって任せた瞬間に在庫だからねそれねっつってでもね、いいように捉えたいものですね。そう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 、そこを笑って、はい、食べられるっていうのがいいよね。はい、そうです。続いてお好み焼きのナッカさんです、はい、夏になるといろんなところに緑のカーテンが設置されます、うん、私の実家では祖父が毎年夏に2階建ての家の前の面にネットを張って朝顔のカーテンを作って、はい、ほうほうほう、早い時期から種を植え、芽が出ると長方形の大きな鉢に植え替えてせっせと準備をし、うん、夏は数えきれないほど多くの朝顔が花を咲かせました、うん、家の前を通りかかる近所の方が
今年も綺麗じゃねえと声をかけてくれることが祖父はとても嬉しかったようですし、うんうん、私自身も誇らしい気持ちになっていました。あ、そうね、うん、株分けとかしてたよね。そうでしたね、うん、で丁寧に大切に育ててて、はい、でそれを見ていて子供たちも学ぶべきことがいっぱいあったりとか、はい、するから夏休みに朝顔を育ててみてくださいねとかあったわけだもんね。そうですね、うん、あれが手間がかかんないんだったら、はい、あんまり勉強になんないじゃん。だから多少なり手間がかかるけど多少なり雑にやっても元気になりますよっていうのが絶妙なラインなんだろうね、はい、そうですね、うん、私も下関のおばあちゃんがもともとお花の先生だったので、はいはい、家の前とかとにかくいろんな植物が植えられているんですけど、うんうん、はい、それをお母さんが帰省した時に株分けで、うん、これ持って帰っていいって言ってもらって、はい、私の実家にもたくさんそれが植わってて、うん、そうです。だけど私は家にその緑を置くと必ず、まあ、大体3ヶ月後ぐらいには枯らしてしまいます、うん、はい、うちの母キヨもそうですよ、はい、あの人はあの河村のお母さんはおばあちゃんはお花の先生、はい、うちのお母さんは脳みそがお花畑みたいな人だからいやなんか親父が死んだ時さものすごい花が来たわけよ、はい、もう部屋を埋め尽くすほどの花が来たわけよね、はい、もうこれは友人が帰る時に全部捨ててくれんかってお母さんも水を帰るのがもうめんどくさかいよって言われて、はいはい、日本舞踊の先生だったで今もさ帰るとこの木を切ってくれとかあの草を抜いてくれとか、そんなことばっかり言われて、はい、どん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 潤い豊かだったものがどんどん引き抜かれていくみたいなねえ、これは丁寧にするけどあれは雑でいい、うん、だからもう手間がかかることイコールめんどくさいことになってんだよね、うん、それをめでてああ素敵ねっていうことよりも水を変えなきゃいけないとか、はい、なんか塩枯れたらもう捨てるのが大変とかみたいなことの方が勝つんだろうね。はい、体力的なね、うん、こともあるんでしょう ね。あとはね、ほい、宮本ゆきからよりどり緑、昔おじいちゃんの畑に行った時にキャベツや白菜をナイフを使ってグサッグサッグサッと収穫している姿を見て、はい、幼かった私はそうか刃物を使ってで収穫をするから葉物野菜って言うんだと思い込んでいました。高校生ぐらいまでそう思っていました。へー、お恥ずかしい話ではありますがつって。へー、かわいい。でもそうだね、純粋ものすごいあるけど、あのほら台風一過で青空ですねって言った時のあの台風一過が家族だと思ってるとか、はいはいはい、はい、あのあるじゃん、なんかそうですね。あと政治家の汚職事件がって言った時に、うん、1万円の汚職事件みたいな結構それ当たりますみたいな額面大きそう、どこで食べられるんだろうあの汚職事件はって思ったりとかしてるとかさ確かになんかお寿司とかいただけそうな気がしますよね、うん、政治家だからいいのがあるんじゃないの1万円でもとかつって言葉尻で本当分かんないのいっぱいあるよね、うん、ラジオネーム宇治な15さんです。はい、今週のテーマよりどり緑、私が妻の実家で初めて食事をした時のお話です。義理のお母さんは私がキュウリが苦手ということを知っていて、うん、ポテトサラダにキュウリではなく同じ緑色のインゲン豆を入れてくれていました、うん、それは義理のお母さんのちょっとした優しさだと思うのですが、はい、それを見た妻はこの人を甘やかさないでほしいとお母さんに言いました、うん、それ以来妻の実家のポテトサラダにはキュウリが入っています、うん、しかし私は未だにキュウリを克服することができません。ああ、いい大人なのにねたかだかキュウリぐらい食べなさいよってこと。いやでもね、本当でも嫌なものは嫌ですよ。しかもさ嫌なもの、ね、妻の実家でしょ、はい、食べなさいよ。いやねえ、うん、いやでも本当どうしても嫌だというものはあると思いますよ、うん、本当にそれはもうでも本当に嫌なのは妻の両親のことかもしれないめんどくさいなもういやドキドキしちゃうんだよなとかって。だってポテトサラダにわざわざ嫌いなものを聞いて別のものを入れてくださるようなご両親ですから、うんうん、優しいに違いありません。だったら本当に優しいんだったらポテトサラダを出さないっていういやそれでもうそれを野菜サラダにするっていう優しさもあるじゃん。お母様の得意料理のうちの一つにポテトサラダが入ってどうしてもポテトサラダ食べてほしかったのかもしれない。新じゃがの時期だったかもしれませんしね。あ、なるほどね。うん、そうすっごい綺麗にこう滑らかに潰せるっていうこともあり得るし、はいはいはい、でもねちょ僕はちょっとじゃがいもがゴロッとしてるのが好きなんですよねってもうお母さんがキーってなるようなことをそんなこと言わないと思いますよクロッケから、はい、ネット通販で洋服を探すときにとにかく色味が分かりにくいっていうのが緑だと思うのです、うん、はい、
グリーン、オリーブ、カーキ色などなどいろいろな表記の仕方があり、金色に近かったり、茶色に近かったり、さまざまなのです。渋めの色だと思って買ったら意外とカッパの色に近かったり、はい、などなどイメージと違う危険性をはらんでいるのが緑。なるほど。だと思います。激しく同意します。ハゲ同させていただきます。確かに緑、今しかも緑流行ってますから、はい、ネットの洋服に緑結構あるんですよ、ね。で買ってみたらそれこそ深かったり、はい、暗かったり、はい、黒に近かったりするんで、はい、緑買うとき気をつけないと。だから俺が買ったね、緑のアディダスのジャージがイカゲームだったっていう、もうまさかの展開でしたから、それだけでやっぱ緑は難しかったなと。確かにそうです、ね、ハードル高かったなと思いますよね。はいはいはい、ね、あとピンクとかも結構同じように、うん、確かにね、はい、薄いさ淡い桜色なのか、うん、カンってしたこうショッキング的なものが、なのかあるよね。そうですそうです。それで合わせづらくなったり、うん、逆に合わせやすくなったりもするので、うん、色物またね流行ってますから、うん、いや緑は難しい。やっぱラジオ感も今までニーキ緑が一番難しかった。そんなことないです。ニーキ緑さんも優しい素敵な方です。いや俺別に優しい優しくない言ってないよ、うん、難しかったっつって。難しくもない。もう人気がね、緑がつって、いやいやいろんな情報を最後まで伝えてくださいました。いつも色が違うからみたいな。色が違うのはいいことなんですよ。さあということで、よりどりみどりで今週はお送りしてきました。ほう、来週のテーマをここで発表させてください。はいよ。早くも来年度の新1年生のランドセルを探す活動、ランカツが始まっています。はい、ということでテーマはカバンあれこれで、来週の午前様会議お送りしていきます。うん、皆さんが持っているカバンやカバンの思い出、中身などカバンにまつわるエピソードを教えてください。はい、例えば中学生の頃肩掛けのカバンを使っていました。うん、僕は左肩に掛けて使っていたんですが、はい、憧れの先輩が右肩にかけていたので真似をして右肩にかけてみました。うん、とても違和感がありました。ああそうだね、ああいうのあるよね。はい、私も右派ですね。俺自転車乗るときに自転車を本体にして、はい、進む方向の左側に俺がいるの、ほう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 、でトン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 ってヒョンって乗るんだけど、あれを反対から乗ろうとしたときに全然乗れないの。分かる分かります分かります。全く乗れないんだよ。乗れないです、うん、私なんならもうすでにそのトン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 もできないです、うん、よっこらそうやって左側から乗って、うんうん、でうんしょって多分あ始めると思います。俺は基本的にはコンコンオイシスコンコンコンオイシスコンって言って乗るんだけど、変な人そんな人近所にいてほしくない。あれ本当自転車反対から乗れないよ。私トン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 日の名にトン、お疲れ様でした。そのカメラさん言った後に真っ赤になるのやめてもらっていいですか。もうごめんなさい、調子乗りました今。そうだよね、これを調子に乗ったって言うんですよね。すいません、もうやめます。あと、はい、元気いっぱいで言ってもつまんないものはつまんないから。ああまさか川崎があれを、あんな全力で、はい、来られるとは思わなかったので。そうですかね、いや本当すいません、できないって話を今したのに、もうちょっと見切り発車。いや大丈夫です、あのいっぱいいっぱいとにかく打っていくってことですよ。打席にいっぱい立つってことが一番大事だと思います。ありがとうございます、はい、今も本当に大いに体ナイスバッティングナイスバッティング、ありがとうございます。すごい汗かいてます。はい、来週はカバンあれこれというテーマでお送りしていきますので、皆さんからのお便りをお待ちしています。緑がテーマだったので最後真っ赤になっちゃった。さてこの時間になりますと、午前様クイズのおさらい、そして当選者の発表。ということですけども、今日は私から、はい、よりどりみどりで問題を出させていただきましたけども、はい、よりどりみどりというと思い出すのが今から30年前、うん、25歳の時に、初めて、ラジオのスタッフオーディションの審査員っていうのをやりました。はい、で100人以上の大学生が受けに来てくれて、でもうまさによりどりみどり
選んでくださいみたいな状況だったんですが、はい、今考えてみると、へえ、あの時のねえと思うことがあります、はい。それは一体どんなことでしょうかが問題でしたけども、答えは、はい、その時に選んだ大学生スタッフが、うん、今、ザ・横山裕二賞のディレクターのメガマック森下。はい、だからもう30年一緒にやってるっていう。まさかあの子、付き合いがこうなってさ、つって。で、それこそ町自慢ラジオのディレクターがその受験キャンパススタジオのリスナーだったっていう。いやいや。本当嬉しいことですよね。本当本当。そうですね。ねそれでは、午前様クイズの当選者発表します。はい。富士山自慢、イカ姿フライゴールド、6枚入り10袋。今日はこちらの方々にお送りします。ラジオネーム、クロッケさん、秋生まれのおばちゃんさん、座敷豚さん、3人の方です、はい。おめでとうございます。それぞれ、おめでとうございます。ラジオネーム、袋のひげさんです。はい。先ほど、今年初のマムシに出会いました。おお。動きがゆっくりだったので、しばらく見ていたのですが、サイズが少し小さくて、うん、まだ子供なのかなと思った瞬間、はい、親が近くにいるかもしれない危険性に気づき、うん、すぐその場から逃げました。はい、新緑の季節、山菜採りなどで山に入られるときはお気をつけください。いやーそうだね、うん。確かに確かに暖かくなってきたから出てくるよね。マムシも大きくなるともう5、6メートル、7、8メーターは。あるからね。平気で人を飲むから。うわー怖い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 。うん、怖いですよ。はい、うん。気をつけた方がいい。ジャンプ力も。まあ、二三十はパーン飛ぶからね。それも別の生き物。ウルトラマンとかに出てくるものですよね。ねえ、そうですね。気をつけてやっぱこうしたことはないです、ね。だから噛まれることでも踏まれることがやっぱ怖いよね。重たいからね。人間で。マムシは。人間でも。うん、すっごい怖い。そうですか、うんうん。気をつけましょう、本当に。ラジオネーム、ミケの姉ちゃんさんです。はい。我が家の庭先では、プランターのイチゴの花が1センチくらいの形になってきました。イチゴの形になってきました、うん。まだまだ青くて食べられる状態ではないですが、イチゴの形になったらネットをかけなくては、私より先に鳥たちに食べられてしまいますから。うん、早く赤くなーれ、早く赤くなーれ、といただいてます。横山家実家も、さくらんぼの木と、あとはイチゴがなってて、あとブドウがなってて、アロエがあったりとか、下のね、はい、植物園みたいだった、まあ、いっぱい本当にこんなに鳥が来るって言われてたすごい鳥が来てた、美味しいもの分かるんですね、確かに。だってさ、ゴルフ場行ったらさ、今イノシシよけのネットってのがいっぱいされてるの、はい、で結局イノシシたちは美味しいものを知ってるからさ、うん、もうひたすら来るんだよね、でひたすら掘るのね、でそれがグリーンとかダメにするんだけど、やっぱ野生の動物が食べるものっていうのは一番美味しいんだよ、間違いないです、思うよね、はい、いやいや、でもあの野生のリスナーがね、ふじょふじょいる我々はこのラジオという世界で今週も一週間楽しませていただきましたけどもね、はい、ぜひリスナーの皆さんも養殖みたいに飼い越しみたいにならないように野生味を持ったまままた来週も共に会わせていただいて、はい、共に笑わせていただければと思います、はい、また元気で会いましょうね、また来週、さらば